またアメスピがライター抽選で始めてるな。当たるかな。そうそう、お疲れー。3個あった。1個ぐらい当ててみてえな、こういうの。ライターが当たるんだって。1000円当たりが出ると1000名が必ずもらえるって。アメスピライター当たるかな。 3回チャンスある。カニ味噌食べながらいいね。マルキーニョスはです。カカワです。ペコポコランド、こんばんは。削ってみっか。頼むぜ。1000個、世の中に1000個しかない限定品だからね。これは当てたい、アメスピ好きとしては。外れ。うわ、外れだわ。外れだわ。マジかよ。1個目外れです。マジか。外れても抽選で1000名に当たる。送るのめんどくせえからいいや。アートンの特権じゃない。アメスピは1個ごとにやる。よく。ニューコこんばんは。ハートありがとう。最近毎日飲んでんの。体壊さないようにね。お酒飲むのは全然否定しないけど。体だけ壊さないようにね。でもさ、世の中に出回ってるアメリカンスピリットのうち1000人しか当たらないって絶対当たんねえよな、これな。出て、ほら、外れだよ。ほら、外れだよ。昨日のアドレスって何？昨日のアドレスがよくわかんない。テリーチキンさんいらっしゃい。よし、最後。もう絶対当たんねえよ、こんなの。これね、当たりなんか入ってないんだよ、多分。ほら、外れじゃん。ほら。ほら、外れ。騙されたよ。アドバイス？うん。あー、外れでーす。くそ。タクッチいらっしゃい。旅団に入った。外れちゃったか。アイコムカつきますね。え、何が？なんか昼間ドタキャンあったけど、もうめんどくせえからそのまま寝た。うん。はい、ワード2。なんで？何がムカつくの？なんかあった？リスナーさん。昼間急にメールが来て、今日キャンセルでって言われた。うん、絶対当たんねえよな。うん、リアクション待ってた。キャンセルだからキャンセルっつったじゃん。うん、あ、今井ちゃんこんばんは。旗ありがとう。入っちゃうよな。釣ったじゃんって聞いてねえし、さっき書いたよ、起きた時今日キャンセルしますって書いたよ、軍ペンさんの。書いた書いた。ツイッター確認してごらん、ちゃんと告知入れてるから。おはようございますって。今日のリアド妻ちゃんとコラボは台風が怖いのでキャンセルとなりますって。はい、告知したじゃん、告知。アメリカンスピリットのライターのキャンペーン。向いてないんだって、俺約束守んの、ルンペン。
約束守るの向いてないんだって。だしょうがないよ、これは。これはしょうがない。残念だよね。残念でした。また次回お楽しみに。縁がなかったということで。謝んねえよ。なんで俺が謝んの。謝んない、謝んない。でしょうがないじゃん。しょうがないって。俺和道だもん。うまく言えないのですが、配信者でリスペクトしてるの和道さんだけです。配信あんま詳しくなくて、あんま見たことないんじゃないの。他にいろんな人知ってる。言葉では何とでも言えるからな。あんまり俺は言葉を信用しないことにしてるんだ。まあ悪い気分じゃないよ。ありがとう。もしもし。もしもし。今日はどうする、どうしましょうか。今日、はい。今大丈夫で空いてるよ。あ、そうですか。さっき通りかかったから真っ暗だったけれども。うん、寝てた。あ、寝てる。うん。あ、わかりました。では、もしもし、それから、うん。その前にカラオケに行くのはどう思いますか。俺と亜生さんで二人でカラオケ行くの。いや、もう一人入る。誰。早見さんという人。で、それで治るかな、ちょっと待って。うん。早見さんの体を治す歌を私が歌いたいんだけど大丈夫だと思いますか。場所はいつものカラオケ。もしもし。治りそうだね。もしもし。治りそうだけどね。え、場所ちょっと待って。ええ。うん。いや、それって そこで相談コーナーするのはいいんじゃないですか。すぐ終わるんじゃないですか。相談コーナーはいいけどカラオケは行かないよ俺。そうですか。うん、カラオケ、うん、カラオケだってその早見さんっていう人がいる。あ、一緒に行った方がいいの俺。一緒に行った方がいいなら行くけど、どこのカラオケ。うん、あの幡ヶ谷。歩いて結構かかるよ時間。この辺にカラオケありますか。この辺にはない。ワシントンホテルの地下は。ああ、あったね。ワシントンホテルの地下にカラオケ。でも電波ないと思うよ。放送できないよ。ああ、そっか。うん。なんかカラオケ終わったら来なよ。あ、早見さん、早見さん、カラオケ行きました。これからだよ。私もうこれ直ると思うけど行かない？うん、あ、もしもし？もしもし？うん。いや、なんか行かないみたいだよ。もういいや。じゃあ、今日はそれと、その、うん、あの、相談コーナーやって、それで終わりにしよう。オッケー、今行きますから。うん、何時頃来る？はい、何分後？今どこいるの？これから15分後です。はいはい、わかった。はい、よろしくどうぞ。はい。はい。だそうです。はい、ワードツー、桜もちさんいらっしゃい。ルックス込みで。ああ。ルックス込みね、うん、ありがとう。プレゼントありがとう。ありがとう。風船プレゼントありがとう。食欲が全くなくて何も食べらんねえわ。食欲がない。シュークリームだね。なんかカフェオレシュークリームみたいなやつだね。
ついに浅井さんが LINE を使いこなせるようになったね。開いたんだ、まだず。夏バテかな、わかんない。みーすけさんはどつ、食欲がない時期あったけど、今食欲旺盛、クソエも食える。うん。うん、自宅自宅。マサラさんいらっしゃい。うーん、赤い仮面の毛、いや簡単だよ、すぐ染めればいいだけだから、そんなに難しくないよ。一回金髪にして、でこの赤染めがいいんだよ、あの全然シャンプーで落ちないの。沖縄で染めてもらった美容師さんのやつはすぐ落ちちゃうんだけど、これはもう完璧、シャンプーしても落ちない。色抜けがね全然ないの。ホーユーから出てるやつね、ホーユーから出てるやつ。やっぱ日本のメーカーが一番いいね、何事も。日本の商品はすごい。あ、フルーツか。うん。この赤いいよね。俺も気に入ってる。めっちゃいいよね。赤が似合うんだよ、昔から。1ヶ月に1回ぐらいだね。もうオレンジ色になっちゃった、1ヶ月ぐらいで。1ヶ月も経ってない、2週間3週間ぐらいかな。マカヨンこんばんは。
だからまあ色が落ちてきたら染めるっていう感じだね。これはね、あんま色抜けないんだよね、このヘア染めは。結構気に入ってるかな、このメーカーは、ホーユーは。いいメーカーだよね。いやー、金かかんないよ。2000円とかでしょ、ヘア染めは。ホーユーの。一回ブリーチさえかけちゃえば、2000円で2回ぐらい、1回1000円ぐらい染められるから。うん。そんなに維持費はかかんないよ。風船10個ありがとう。ありがとうございます。あれ、のんちゃん、おはよう。おはよう。亜生さん来るってよ、今から。知ってる？知ってる？亜生さん、亜生さん来るって。じゃあこれ冷蔵庫入れて、亜生さん放送で見てきた。あかんかんさんいらっしゃい。亜生さん放送やってたの。のんちゃん来たね。あ、昼間ぐらいやってたんだ。へえ。寝てたわ。昼間ぐらい。なんか悩み相談枠やりたいんだって。来たら悩み相談枠やろうね。のんちゃん横に来て。のんちゃん、いや、リスナーさんがのんちゃん横に来れば、だってたまには雑談すれば横で、うん、話すことないって。あ、行くみたわ。だつ、話すの苦手なの。うん。はい、見える、アドツ。
おー、エミネムさん、こんばんは。お久しぶりっすね。どうもどうも。こんばんは。はい、ボンマスワード2。どうも。おい、ミスケ、チーアナゴありがとう。かき氷ありがとうね。郵送する枠やろうか。俺リスナーさんからさ、なんだ、郵送頼まれてたんだけど、まだ書いてなかったわ。もうだいぶほったらかしてるから。ちょっと郵送します。ほったらかしすぎ。リスナーさんに送るやつは、数が赤3枚だったかな。あ、ステッカー欲しい人連絡ください。今、同時に郵送しちゃうんで。まずは数からやるか。こんばんは。今日日中何してたんですか？寝てましたね、今日は。寝てました。疲れてて。トキさんいらっしゃい。鶴之進構いに行かないの？ん？鶴之進構いに行って何かあったの？鶴之進。鶴之進何かあった？あや様、パフェありがとう。川崎のお祭りは行かなかった。キャンセルした。キャンセルしたっていうか、キャンセルが来てるし、俺も寝てたから行かなかった。まあタイミングが悪かったんだろうね。ステッカー郵送以外だとリア凸だけだね。郵送のみです。はーい、どうぞ。のんちゃん開けてあげて。今神奈川に追い込みに行ってる？誰追いが？込みって何？はい、浅井さんいらっしゃい。浅井さんいらっしゃい。こんにちは。こんにちは。のんちゃん、何かおばちゃんがお役に立てませんか？大丈夫です。あ、本当大丈夫だ。こんばんは、もんぎさん。
ちょうど15分。リア突の時になんて言えばステッカーください。あ、いや、1000円支援していただけるとステッカー1枚配るんで、あの、1000円支援していただけたらステッカーを渡しますよ。はい。リア突の時は。支援ですって言って、1000円で1枚、2000円で2枚プレゼントします。もしくは郵送販売やってるんで、郵送は LINE で連絡いただければ。鶴に決まってる？鶴の市の今の状況が分かんないから。野菜さんいらっしゃい。今ステッカーの販売やってる。ステッカーって何ですか？それがシール。シールとか。うん。和道さんのシールですか？そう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 。これ販売してんのよ。見せてください。うん、これ。これカズちゃんって女の子に。うん。ステッカーは販売は郵送だけですね。はい。よくわかんない。うん？これをその。うん、1枚いくらですか？1000円。ああ、すごいかっこいいな。かっこいいでしょ？うん。販売をしてるのは、郵送のみ。で、支援いただいた場合っていうのは、お配りしてますね。赤3枚と。何？何？販売して郵送。そうそう、郵送販売をしてるの。シール、それは自分で作ったんですか？そうだよ。わあ、すごいな。うん、それ自分でそれやってカメラで構えてですか？え、こうやって？そうだよ。カメラも加工も全部自分でやってるよ。この前あれ、うんと、何だったっけ、うんと、その、その運動音痴の人に、その、カトクロ1枚ずつ。うん、運動音痴の人にが、そのオリンピック選手になれるぐらいの、うん、ダンスを和藤さんが踊りなかったから。うん、和藤さんのダンスを眺めると、うん、うんと、運動音痴の人が、うんと、オリンピック選手の筋力に変身する。うーん、あ、まあ郵送販売だけだと思ってもらえれば大丈夫ですよ。ベジタリアンさん、郵送販売だけです。はい、浅井さんいるよ。どうやってお金払うの？銀行振り込みが多いね。書き留めでもいいけど時間かかるから。銀行振り込みの人が多いです。道端でお金のやり取りはなんかまずいですね。あ、そうなの？全然まずくないけど。悩み相談やる？アセイさん、あの、それ右足をさ、よくマッサージして。アセイさん、あの、こういう、アセイさん、悩み相談やる？前後に開けば、うん、あの、そういう風になる。うん、そういう風になるけどじゃなくて、悩み相談枠やる？
悩み相談やる？いやだからそのシールが実行力とかないって言われて、何おすすめするのは右足をよくマッサージしてから、右足ぐらいよくマッサージして、それから、こういうふうに、右足をあここだと書いちゃう、右足を後ろにする、柔軟体操、を、やると、こんばんは、悩み相談枠やろうか。そうすると、そのシールに実行力とも生きてくる。私がそれをやるとするとどうするんだ、右足。じゃあ買わなきゃいいじゃん。別に無理して買わせてるわけじゃないから、買いたい人が買えばいいと思うよ。いやだから和道さんにその実行力を出すにはどうしたらいいの？しまったね。やめときます。いや別にやめていいよ、全然困ってないから。いや私一人でもそうだね。15時ぐらいでもトレーニングはすると育ちます。ね、今日は何人まで、はい、浅井さん、昼間にどうございます。浅井さん、今日何人、浅井さん、今日何人、あの悩み相談は何人。あやさん、パフェありがとう。何人、ありがとうございます。じゃ何人、今日は悩み相談、人数2人でいいんじゃないですか。2人 OK、 もうちょっとやりますか。いいよ、任せるけど、限定2名。マルキニョス、浅井さん、こんばんは。パフェプレゼントしました。ありがとうございます、浅井さん。ありがとうございます。お疲れ様です。あれ。今用意するから待ってて。あやさん、ちょっと忘れない。大学の、理工学、あ、じゃあ社会学部と教育学部、ちょっと待ってくださいね。社会学部？これってどこの枠にもこれがあるんで、ここにカーソルとして打てばいいんですか。そうですよ。わかりました。今から悩み相談とつまちをやります。限定2名様です。もしね、どんな悩み、仕事、恋愛、何でも構いません。浅井さんに悩みのある、聞いてもらいたい人は、浅井さんにとつかけてみてください。じゃあ待とうか。例えばその私がそれ見てる、その和道さんの配信にもここ入れればここに出てくるんですか。いや俺だけ打てるのは、浅井さんは自分の枠で浅井さんしか打てないし、俺は俺しか打てない。それはいいんだけれども、私が自分のパソコンで和道さんの映像を見ながら、これを打てば和道さんのところにこれが入ります。そうだよそうだよ。これができないの。入る。あ、なるほど、わかりました。宛先なくても入るんですか。宛先はなくても入るよ、大丈夫だよ。あ、そうですか。大丈夫。あ、聞こえますか。僕の声聞こえてる。あ、全然大丈夫ですよ。全然大丈夫です。浅井さんとお話ししたかったけど、ビール飲んじゃったからって。また今度にするって。あやさん聞こえる。あ、なるべく早く社会学部に調べますから。オッケーオッケー、だって聞こえる。社会学部って何の話の？のって。こんにちは、こんにちは。聞こえるよって意味だよ。聞こえるよっていう意味ですか。そう、俺の声が聞こえてるよって意味。じゃあのですか。違う読み方するのっていうのは手上げてるって意味。あ、これ手が上がってですね。そう。じゃあ浅井さんね、とつまちやってるから待ってみようか。これって半分に分けてこっちだけ変えれるんですか。借りれる？変えれる。変えれるよ。
ほら。これ半分に分けるってさ、うん、どこに線を引いたんですか。線を引いた。これ半分に分け、カードを半分に分けた。線を引いたっていうわけじゃなくて、あの2つを表示させることができるの、でっかい画面だと。パソコンは。あ、浅井さんのパソコンでもできるよ。パソコンは2つを表示させることができるんで、うん、で そっちあのその2つにして、そっちだけ触ってんですか。そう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 。で3つでもできるよ、ほら。あら、うん、いくらでもできる。あら、うん、これは夜やるとしたらこのライトが生きてるんですか。うん、そうだね。わかりました。うん、ライトがあるの方が画面が綺麗になる。ああ、うん。これは今これだけの人が放送しているっていうことですか。そうそうそう、今ね258人いる。あ、258人の人がやってる。やってる。そうそうそう、はい、じゃこれ見てこんなかからやるぞ。そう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 。で俺が今8位かな。あとそれと人数出てるんですか。人数出てる。8位って何を計算して8位だったんですか。人数が多い順番。あ、見てる人数が多い順番。そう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 。見てる人数が多ければ多いほど上に行くっていう仕組み、もしくはアイテムがどんどんもらえてる人ほど上の方に行くっていう仕組みだから。あ、この上に見えてるんですね。そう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 。だから順位を上げてもらうためには、あのアイテムを投げてもらうとどんどん上の方に行く、はい、うん、そういう仕組み。これは何の表ですか。これは営業日報。営業日報。うん。あ、それが、うん、とさ、調べれば出てくる。そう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 。自分が今日どれくらい活動したか、どういう活動したか全部書いてある。どういう活動したか。うん。こんばんは。こんばんは。チンアナがありがとう。ニースケさん、こんばんは。こんばんは。チンアナ。浅井さんっていう人で、あの神様です。はい、バガありがとう。こんにちは。バガありがとう。チーストさん、隣のありがとうございます。お疲れ様です。浅井さんが悩み相談乗ってくれます。
あ、電話かかってくるよ。はい。今かかってくるから。トキさんバーガーありがとう。トキさんバーガー5個ありがとう。フラッチから来たってなんですか。あ、待って待って、それは読み上げたらダメ。あ、そう、これはダメ、読んだら。あ、今電話かかってくるから待ってて。これとこれは向こうに見えないんですか。ん、この画面とこの画面は。それは見せらんないよ、見えてないよ、リスナーさんには。あ、そうなんですか。そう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 、そりゃ 私の頭はさ、こんがらがってダメだね。そうだね。浅井さんが読んでいいのはここだけだ、ね、ここだけ。うん、ああ、もうすぐ電話かか、悩み相談かかってくるから、もうちょい待ってて。これ電卓でなんか累計するんですか。そうだよ。バーガープレゼントありがとう、くみたん。これさ、電卓で出せばその、この、数字をさ、出すことができるんですね。そうだよ。わそうそう、見てありがとうございます。トキさんありがとうございます。あー、バーガー5個ありがとうございます。トキさん、クミタン2個ありがとうございます。バーガーありがとうございます。バリューありがとうございます。サファイアさんありがとうございます。ありがとうね、風船ありがとう。浅井さんだよ。あ、まだね、家に着いてないって。もうちょいかかるって。今家じゃないんだって。グリオさん風船ありがとう。持ってこないの、これ出してんだ、すごい。足してどうする、どうするのかよくわかんないけど、これが勝手に出してくれないんですか。出してくれんだけど、データが荒いから。あれ、数字が合わないな、なんでだろう。これが勝手に出したのと合わないんですか。うん、そんなバカだ、機械が出すんだからそうだよね、俺が計算間違えてんだけど、たまにあるんだよね。どうしたもんだな。
九号やん。おい、コトちゃんいらっしゃい。風船100個ありがとう。これって画面半分に分けるのはさ、あの、うん、本を開けば出てきますか？本開けばってどういうこと？パソコンの本。パソコンの本には載ってないよ。半分にする方法って？うん、俺が教えてあげるよ、今度パソコン持ってきたら。ああ、うん、半分にして片方だけ動かしてみたいけど、でもこれはできないね、私には。いや、半分にして例えば歌詞を出して歌いたいとか思うけど。ああ、それはできるよ。ああ。43円がどっか行ったな。43円。あ、さゆさん、あ、こたちゃん、こんにちは。43円。こたちゃん、あ、昨日もこたちゃん。あ、昨日、おとついだった。ありがとうございます、こたちゃん。根拠のある数学を追いかけてるわけですね。数学。どういう。そうかもしれない。よくわかんない。浅井さんの好奇心はすごいな、素晴らしいな。フォーカスカオさん。いや、好奇心ってこれは好奇心かな。しょうがない。もうこれがどうも生活の道具らしいと思った。ドバちゃん生活の道具に挑戦します。なるほど。浅井さんすごいよね、バイタリティが。いや、何でも覚えようとするもんね。浅井さんもう61歳でしょ？そうだよ、61歳だよ。61歳もんね。いや、でも一番すごいと思うのは、ね、うん、ジム通いだよ。ああ、確かに。ダンス習ったり、水泳習ったり、今、あの、ウェイトトレーニング。今ウェイトだよ。ウェイトやってるからね。それが、私、あれだもんさ、筋肉だってあるもんだと思ってなかった。すごいよね。キョンキョンさん、バーガー10個とハート10個ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう。浅井さんのバイタリティ、ほんとすげえよな。何なんでしょうね、あの、うん、使えば、あのさ、まだ筋肉が出るってすごい驚いた。すごいよね。俺もすごいと思う、浅井さんのバイタリティは。すごいよね、61歳で。あかんかんさん、どうも。楽しんでってください。どうも。そうだよね、さ、体力はさ、あの、59ぐらいの時最悪になったから、それでもうこれでおなぶつだと思ったんだけど、それがそうじゃないんだね。うんうん、すごい大変だったよ。だって普通老化ってもう弱る一方でしょ。おばちゃんもこう浅井さん元気だよね。信じられないや、うん、そうやってとっても信じられない、うん、いや、やっぱりね、浅井さんって死にかけたんでしょ、昔。死にかけてるよ。何の病気だったの？何の病気だろう。頭が痛くて足が動かないよ。心臓がゆっくり打ってて止まりそうだよ。え、何年間だって、もう段ボールの中でずっと引きこもってたんでしょ？引きこもってないよ。引きこもってたら腹が減るな。何やってたの、その時は？うん、飯を探しに行くんだよ。おー、それから次は飽きかんだ。おー、気圧の変化ですね。気圧の変化。浅井さんと見てました。昼間放送見てました。赤川川さん、こんにちは。赤川川さん、そう、赤川川さん、昼間いらっしゃいました。どうも、こんにちは。人生の可能性は無限だな。クソカボさん。そう、その、無限なのは、そのさ、その、直前になるまでわからないんだよ。だから、その、なんだったかな、その、
いやずっと一粒一粒さ砂粒を積み上げるようである一つでバーッできてるとそんな感じでとある一つでそのうんと出来上がってる建造物になった。どうせ一つ一つ一粒積み上げて10年20年30年よ40年とこれは絶対届きませんと思ってるしバッとできちゃうんだ。ワノさん、ああ、こんにちは。いや、もったいないさん、いらっしゃい。ワノ、野良猫部さん。ワノさん、こんにちは。昼間もあったような気がする。ワノさん、こんにちは。ワノさん、もったいないさんだ。こんにちは、こんにちは。浅井さん、昼間に会えてもらう。ぜひ延長に使ってください。わかりました。ありがとうございます。いっぱい放送します。夜もやろうと思ってるんですけれども、うん、日を縮めて野菜夜に上げようと思ってますんで、よろしくお願いします。頑張ります。今日かかってこないね。ではね。この前もかからなかった。この前1件あったな。あ、1件かかりました。なかなかね、定着するまで時間かかるよね、やっぱ。浅井さん、今夜から住んでよいでしょう。今夜からここに住んでよいでしょう。ここってどこですか。アフリカ、そこにアフリカが、アフリカみたいな図がある。盛り返し？うわぁ、のんちゃんがする。クソカスカオスさん、盛り返しパワー。あ、クソカスカオスさん、写真が出てるんだ。そうそう、イケメンだよ、かっこいいよ。いい男だよ、クソカスカオスは。写真のせいかあんまり体が悪くないけど。うん。はい。ではそろそろ1時間経ちますのでアイテムタイムさせていただきます。お気持ちでもしよかったらアイテム投げてください。2分間音楽流します。ではよろしくお願いします。いや、まだまだ。はい、クソカスカオス風船21個ありがとうございます。ありがとうございます。もうちょっと近づいてるはい、ニコバーガープレゼントありがとう。アヤ風船、あ、じゃあハートプレゼントありがとう。ありがとう。ぜひね、この番組をおすすめ上位にするためにアイテムご協力お願いします。モイストさん、バーガープレゼントありがとう。クソカスカオさん、猛烈に何か頑張ってるんですよ。ん？バーガープレゼントしました、ね、ヤカさん。皆さん可愛いの、モイストさん、ありがとうございます。はい、あやハートプレゼントありがとう。お姉さんの方が可愛いような気がする。え、あさりさんにもありがとうございます。ハートありがとう。これって音楽はもうこれに聞こえてるんですか。ご覧の番組は、アイテムをくださったリスナーさんの提供でお送りしております。また1時間楽しんでいてください。てつさん、こんばんは。バーガー3つありがとう。では悩み相談とつまちをします。まあ悩みがないことはいいことだからね。悩みがないこと、こんばんは、浅井さん、こんばんは。悩みがないことはいいことだよね。なや。米月バットさん、こんばんは。こんばんは。
悩み、おばちゃんの悩み話してみんなに解決してもらおうかな。ああ、いいじゃん、それ。やってよ。でも何が悩みなのか。特におばちゃんになったから悩みってあんまりないんだけど。あんまりない？悩みね。うん。のんちゃん悩みないの？あ、のんちゃんの悩み解決しよう。のんちゃん悩みないの？悩みないの。悩みないの？うん。か。生きる以上悩みは尽きない。うん。米月バタさん。うん。いや、昔私に思い出あったんだけど、今は思い出なくなりました。どんな思い出があったの、昔は。あんまりないんだよ。でもね、あの3歳の時歩いたなとか、そんな思い出があるよ。え、3歳の歩いた時の思い出あんの？あるよ。だってあれだ、うん、うんと、私あのあれだもん、うんと、その、うん、やっと歩いてたから、その歩いてるのは、それは印象に残って覚えてる。へー、3歳の記憶があるってすごいね。そうですか。うん、浅井さんは勉強何が得意だったの？勉強？小学校の頃。勉強。何が好きだった？勉強。勉強は。勉強何が得意？うん。困ったな。得意じゃなくて好きな科目。好きな科目？うん。いや、国語はダメだった。全然分かんなかった。国語分かんなかった。うん、苦手。うん、全然分かんない。うん、英語は？英語だったら分かんない。ここは分かんないんだもん。だから算数は。算数、うん、いや、だ、足し算とかの、その1足す2とかさ、そういうのはできるよ。うん、でもね、うん、それはなんか他のことはよく分からない。うん、そう、これですというのは分かんない。分かんないか。うん、いや、でも、あの今あの数学に興味があって、あの、うん、とさ、あの駒場の数学会に行って喋ってきたよ、ね、うん、嘘。どんなこと話したの、数学の。なんだったかな、あの、風船ありがとう、カムさん。世界中の学問が論理になって数学と友達になったという話だよ。うーん、なんかね、最近ね、素数っていうのにハマってるの。1、3とかあるでしょ。そうそうそう。で、素数って何あれ。あれがよく分かってないんだけど、素数がもしかしたらこの宇宙を作ったヒントがあるかもしれないんだって。でも、なんかわけの分かんないことが起こってるの。なんか宇宙っていうのは、その、うん、何かな、うん、この光であって、そしてあとは宇宙は光なの、うん、光って何なの。和道さんにとってはこの音だよ。音、うん、これが宇宙だ、うん、これ何なの宇宙って、うん、もう光って何なの。いや、それ違うんだよ。これだよ、これ電球、これ見えるもの、これ光。いや、それはわかるんだけど、宇宙って何かって、光って何のことを言ってるのかよくわかんない。宇宙は論理だよ。だからそれを和道さんに察しました。だからその何かな、あの論理の中に住んでいて、論理の方向に進んでいくんだよ。はい、ボンハさん、こんばんは。宇宙って広いもんね。すごいよね。いや、まさに、ね、人間の中に宇宙があると思ってるけど。あ、人間の中に宇宙がある。はあ。俺もそう思う。あ、そう、同じだ。もう同じ。つながってると思う。すごいね。人間の中に宇宙があるってね。ね、あのさ、浅井さんが言ってたさ、世の中には2種類の人間がいて、選ばれと捨てられって言ったじゃん。それはあの、寺島さんが言ってんの。浅井さんが言ったわけじゃないの。人間は一つだよ。人間一つだ
人間は一種類一つ。え？一種類。一種類。一種類ってことだね。人間どこで分けるんだろうね。うん、ほらこの前電話かけてくれたあゆちゃん来たよ。あゆちゃん。受験勉強で悩んでるって言った。あゆさんこんにちは。こんにちは。宇宙の果てに何がある？うん、宇宙果て。果て宇宙の果て。浅井さん、宇宙行きたいとかある？多分死人がいっぱいいるんです。で、都庁のに住んでるような人が上々してる。宇宙の果てに宇宙の果てにはホームレスいっぱいいるんだってマジか。宇宙の果てには都庁前にいるホームレスみたいな人がいっぱいいるんだってやべえ。いや、違う、人生を失った人だよ。おー、じゃあ、みんなにとっては何かな、ホームレスじゃないと、本当。ああ、そうなんだ。幽霊って、幽霊のようなもんだよ。幽霊？うん、それがいっぱいいるの、宇宙の果てには。宇宙の果てには幽霊がいっぱいいるんだって。そうです。浅い。浅井さん、宇宙を作ったってこの間言ってましたね宇宙作ったね宇宙作ったの。宇宙ってどうやって作るの？いや、だからその宇宙っていうのはそのあの19の時作ったけど、その19歳の時宇宙作ったの？光に変えるんだよすげえな、浅井さん19歳の時もう宇宙作ったの。宇宙人っているの？宇宙人、うん、宇宙人っていうのは、うん、意識体だよ。だからその どっかに意識体があって、それその宇宙人って言うんだよ。ああ、それも俺も同じ考えだ。おお、うん、もう同意見だね。すごいね、なんかね。同意見のところが多いですね。意識体っていうか、そのインド神話にある蛇と亀と、象からできている宇宙像についてどう思いますか？ここにその像が載ってるんですか？インドの神話には蛇と亀と象から宇宙ができてるんだって。蛇と亀と象？うん、インドでは蛇と亀と象、蛇、亀、象。そう、若干頭の固い人が作ったんだと思います。よくわかんない。それ実際に見てみて、宇宙の中心は都庁っていうことになる。宇宙の中心は都庁。宇宙の果てには幽霊がいるから、宇宙の中心は蛇が空で、象が大地で、亀が海か。あ、まあ地球に限定された世界観だよね。やっぱりそのこう宇宙っていう概念がないから、なんか俺はそう感じるかな。なんかその世界がまだ地球だけだった頃の世界観の捉え方だと思う。うん、蛇、空、象、大地、亀、海。うん。うん。俺は そんな感じがするね。なんか限定的っていうか。時間と、だからその宇宙の中心、エネルギーの強さですね。エネルギーの強さは都庁です。宇宙歴40年。宇宙歴40年。ああ、いいよね。ギリシャ神話とかもそうだもんね。ジュプの日作ったから、うん、時間と宇宙の関係は、時間と宇宙の関係、うん、俺は時間っていうのはないと思ってる。普通の人にとっては時間ってのは人生だよ。だけど、うん、その時間と宇宙の関係だから、
宇宙が時間になってしまったものにとっては音楽ができるんだけれども、宇宙と時間の関係、ちょっと待って、時間、あ、時間が先だ、時間と宇宙の関係、だから、時間と宇宙は本来一体で、それが宇宙人です。ですよね。米付きバトさん、どこにですか。あ、何の、蛇の空、亀の海、あ、蛇の空、象、大地、あ、先生さん、亀、海、上から読まないともうそれ過ぎてるから。え、話題もう5分ぐらい前の話だから、ボンハさんの読む、一番上、蛇が空で、何が大地、象が大地、象が大地、蛇が空、亀が海、とつかかった方が面白いのにね。じゃあ古代にも気違いがいるということです。なんかこういう神秘主義は魅力的だね。浅井さんとちょっと俺話し、浅井さんと話すと、まあ海宝も綾も、あの、まあ、あゆちゃんとかも、のんちゃんもわかると思うんだけど、旗から見るととんでもないことを言ってるおばさんに見えるんだけど、対話をすると予言とか、なんか本人しか知らないことを的中させる能力ってすごいあんの。まあ、ボンハさんも知ってますよね、それは。もう付き合い長いんで。で、何が面白いかって、浅井さんと話してるともう笑えるのよ。何言ってんだ、このおばちゃんって。でも、浅井さんとの会話が終わって、その人にちゃんと聞いてみると、いや実は鳥肌立ってるんですとか、いや実は娘と実は喧嘩して娘のことを言い当てられてるんですとか、そういうのが面白いのね。だから何でもいいからね、なんか相談したいとか浅井さんと話してみたいっていう人はぜひ電話かけてきてください。結構ね、神がかってくるっていうかね、あの、毎回不思議な現象が、俺も体験があるのね。あなたが自分を宇宙と思ってるから、それは共振するんです。クソカスカオンさん、だから、もう一回言って。あなたが自分を宇宙だと思ってるから、と共振するんです、宇宙を形成する謎の超物質、暗黒物質、ダークマター。ダークマター、わからない。浅井さん、調子が上がってきたぞ。マサラさん。ねえ、ボンハさん、すごいですよね。なんか不思議な魅力を持ってますよね。予言者なんだよね。ダメだよ。ボンハさん、今日はあれだ、調子悪い、うん、頭が狂ってんで、絶対に就職には受かりません。なんでそういうひどいこと言うの、うん、なんで寺島さんに今就職受からないとかひどいこと言ったの。頭が悪いとか、頭が悪いじゃない、頭が頭が何、なんで今ボンハさんの悪口言ったの。え、寺島さん今就職活動頑張ってるんだからやめて。浅井さん独身だよ、ぬかづけさん。配信通して嘘、もったいないさんもそうなの。え、マジで3回当てられたって。確信をつかれた人は発狂します。何名言だね、ボンハさんの名言。確信をつかれた人は発狂するって。確信をつかれた人は、まあ、浅井さん狂人だよな。 なんだこれよくわからないよ、びっくりした。え、それを話してよ、もったいないさん。何を言い当てられたのかコメントに書いてよ、3回。宇宙の、まあでも本人しか分かんないんだよね、浅井さんのすごさ。何も言って思いはない。なんか言ってないような気もする。宇宙の発信源は地震であり広がりで、ちょっと待って、なんて書いてあるんだ。広がりの果てに向かう。広がり果て。宇宙の発信源は地震であり広がり果てに向かう。俺も浅井さんに予言はされてるの、何回。浅井さんはすごいなと思ったのが、全くダメだった。じゃあ、あなたは社会が見えないからこういうこと言ってんで、社会さえ見えれば完全です。うん、なるほど。宇宙の発信、びっくりしたわ。よくわからない。なんか言ったような気もするな。和道、道に。発狂する悩んでる人は絶対相談した方がいいと思う。神がかってるよ、神がかってるよね、本当にね。神がかってるよな。俺、浅井さんは本当にすごいと思うよ。こんばんは、こんばんは。おい、スヌープさん、こんばんは。神がかってる、神がかってるって。まあ、俺らから見ると、浅井さんは神がかってる。羨ましいだろう、あんたもこうなりなさい。こんなこと言わないのにね、普段。僕は冷静ですね、普段から。っていうか、浅井さんを分析する立場だと思ってて。
浅井さん子供産んだことあるの？だって子供います。いい子です。いい子っていうか子供は浅井さんもさ、お父さんお母さんって大学教授って本当なの？大学教授？誰がそんなこと言ったんだ。それ違うの？違う？あ、まあ、浅井さんのお父さんとお母さんもう亡くなりになってんの？ご健在なの？お父さんとお母さん、うん、浅井さんの人生知りたい。なんか人生？な、今まで何をやってきたのか、そのどんな家に生まれて、どこ出身なの？すごいな、なん、な、どこ、何を出身？生まれたの？土地は？いや、だからその、うん、浅井さん動くからマイクの位置が大変なの？そう、うんと、あれだ、うんと、普通にしててもこうはならないさ、うんと、ここだと思ったら突進しなきゃ。いや、そうじゃなくて、あの、浅井さんはどこで生まれたのって聞いたの、俺。そうそうそう、ぬか漬けさんすごい人なんだよ、本当にこの。いや、だけどさ、え、何？その、バカになれなきゃやっぱり無理。バカ、バカっていうのは。浅井さんはどこで生まれたのって聞いたの。千葉県とか東京とか北海道とかいろいろあるだからさ、常識が効いてるじゃダメだよ。常識の話をしてるんだ今。常識を振り向かないで、そして他の人の目が誰も 目に入らないと。誰も他の人は見てることはない。そういうことを言ってるんじゃなくて、浅井由紀子はどこで生まれたのよ。あと気力を振り絞ればものになる。ダメだ、話なんだよ本当。あ、死への恐怖はありますかってハーツさんが。死ぬことの恐怖。死への恐怖、うん、死ぬこと怖いって聞いてる、簡単に。いや、4歳の時死ぬのは怖かったけど、今は怖くないです。おー、総理大臣が浅井さんにお忍びで、あ、生主さんだよ、相談に来ていることは知ってる。総理大臣、まあ、いや、だからその浅井さんと一回突で触れ合うの、黒幕がいる政治っていうのは悪なんです。もう一回言って、もう一回教えて、聞き取れなかった。黒幕がいる政治っていうのは、うん、黒幕がいる悪です、悪なんです。だからうんうん、カラオケはなし。いや、政治はその、うん、悪の構想でみんなちゃんと知ってんのに、みんな何やってんのかなと思ってるけど。浅井さん話したくないことは徹底的に話さない。女性の方は和道さんのリスナーさんですか？私ですか？そうそうそう、リスナーじゃんよね、生主。もうプライベートの友達で、で、生主最近始めて YouTube もやってるの。あ、パワーすごいですね。むしろ死への恐怖は、うん、むしろって同じていうかね、多分本当にイエス・キリストってこういう人なんだと思う。周りがブランディングしただけで、あの、予言者ってこういう人なんだよ、多分。シャーマンとか、本物は。本人しか分かんないんだよ、これ。あの、触れ合った人しか。浅井さん、イコール悪だって。和道さんつながりで浅井さんの配信見たことあるけど、このすごいパワー。この方すごいパワーでびっくりしました。ぬか漬けじじい本当にすごいよ。あの、リスナーさん何人か触れ合ってるんだけど、浅井イコール悪、みんなすごいっていう。ハーツさん、あの、変な人だと思ってたって笑ってたっていうけど、もうね、一回会ったり一回電話かけると、あ、この人本物だわってみんな言う。やべえ。いや私は善だと思ってるけど、みんなから見て悪、うん、浅井さん、ポンさん、こんにちは。ポンさん、こんにちは。自由に生きる人は美しい。自由に生きる占い師ともすごい。占いとか宗教とか嫌いなんだよ、この人。自由に生きる人はさ、私美しいと思わない。だから自由に生きちゃダメ。本人は普通にしてるつもりなんだけど、あの、まあ、なんて言ったらいいのか俺もわかんないな。こんぬつは占い師の方ですか？占い師？占い師じゃないよね。浅井さん、アスペとはちょっと違うかな、うん、発達障害じゃないと思う。軽く知的障害入ってると思う。占いの方は、うん、それ結果に、あの、保証を持たないけれども、おばさんは、そうそう、パワースポット、本当にそうそうそう、本当にそう。浅井さんは歩くパワースポット、結果に保証持つ。浅井さんの元気分けてもらいたい。
うん、分かるって気合いになればいいですか、歌歌えばいいですか気合いか歌です。浅井さん見てると何度も鳥肌立つ。鳥肌、おばちゃん鳥肌立たないんでよくわからないな。アスベわからない、ダメ。まあ浅井さんの凄さは受験に気づくよ。スノープさん、あのだあれっていつか気づくよ、あれこの人やべえなって。それは自由に行くよ、それは取り返しのつかないことになります。浅井さん前世の記憶はありますか、だって浅井さんは十分自由に見えるが、いや私は感じられないんだ。自由っていうのは、うん、寝るときどっち向いて寝るからだ。それあとは、自由はどこにもない。初めて拝見しまして無礼な点がありました。申し訳ございません。どこがよくわかんない。おかん、お母さん？前世の記憶？ないよ。都市伝説？あれですか、東京ガスの都市開発ですか。都市伝説って何ですか。都市伝説っていうのはほら、巷っていうか庶民に噂されてる、伝説のことだね。噂話が伝説化しちゃったやつのことを都市伝説っていうの。例えば新宿で神様って呼ばれてる人いたい、もう亡くなっちゃったんだけど、1日1回徘徊を必ずする神様なので、超イケメンでロングヘアでホームレスだったのね。でみんな神様神様って言って有名人だったの、浅井さんみたいな存在で。でその人は1日徘徊して、始まりと終わりにこうお辞儀をするんだって。始まりの地点と終わりの地点でお辞儀をするって。でそれを 見れた人はラッキーだっていう都市伝説があって、実際にその人はいたのよ、もう死んじゃったんだけど。だけどその人の話を見た時に、歩くじゃんこうやってまっすぐいろんなところ徘徊するじゃん。で始まりの方角と終わりの方角に向かって自分と自分に対して挨拶をしてるっていう都市伝説あったよ。だから自分に対してよろしくお願いしますって言って終わり、何時間も徘徊して自分に対してありがとうございましたっていう、こう自分と自分に向き合うっていう、方角がピタッと一度もずれないっていう都市伝説あったね。いやさ、人生暇になっちゃえば終わりだっていうことだと思うけど。北都市伝説、浅井さんは成人、現代もまだ大佐だね。北枕でも OK。 北枕って死ぬ時に、北にするっていうことですか。はい、や分かんない、北枕でも分かんない、すげえな哲学や。浅井さん、佐野さん、プラスとマイナスで引き合うかもしれません。佐野さん分からない。口裂け女、裂けてないと思うけどよく分からない。優しい方なので見てて伝わります。優しいかな。土の子に人面犬よく分からない。今こうした方がいいと行動するから浅井さんは必要ないんだ。あんまり難しいコメント書いたらダメよ。シンプルに書かないとダメよ。浅井さんには小難しいのは意味がない。ストレートに質問した方がいい。成人だよね。まあ、俺は新宿っていう街がすごい嫌いで、子供の頃から俺が語ってんだからさ。勝手なことはある。なんで挟むんだよ。俺今いい話しようとしただろ。成人じゃないよ。俺はさ、新宿って街が子供の頃からさ、すげえ嫌いで、で、知り合いとかも全然できなかったし、住んでてすごい嫌だったの。でも浅井さんを見つけた時にね、本当にね、アスファルトに咲くタンポポを見つけた気分だったね。本当に。こんなに綺麗な花があるんだっていう。こんな。いや、違うよ。アスファルトに咲くのはお化けだよ。今、こうした方がいいかどうかで行動するから浅井さんは自由はない。人がこうやって欲しいからといって私はそういう行動はしないから、行動しないんで、だから
自由はない、自由はないっていうのは、その判定は決まってんだから、だから自分の判定の自由はない、霊体験、霊体験って何？ない、光が見えたとか声が聞こえたとか神様が見えたとか、あ、だからやってんです、クソカオスさん、だからやってるんですってすごい、ね、霊体験はありますか、だからやってるんです、名言だよ、ワドさんはいい人ですか、ワドさんいい人ですなぜ、母、新宿は嫌いだったね、街の雰囲気っていうか、あのサカサカした感じは嫌い、なんか欲望が渦巻いてて、人間の欲、金とか性欲とか、まあ酒とかドラッグとか全部あるわけでしょ、そういう街が持ってる魔力っていうか魔天狼、うん、本当に人間の欲望の塊だよこの街は、まあ、だから面白いって魅力があるんだろうけどね、もうなんかこうぐちゃぐちゃしてるっていうか、それが苦手だったガキの頃から。新宿は住みやすかった、そう、和藤さん、浅井さんに最初なんか見破れたの、まあ、いろいろ何を見破ってないよ、うん、まあまあ和藤さん、それは後日語るよ俺から、連日お疲れ様です、朝早いので、うん、でも潜りますね、名コンビでパワー屋敷、うん、ぬかづけさんありがとう、好きな配信はどんな配信ですか、好きな配信見ない、タンポバサイさんは食べ物好き嫌いありますか、好き嫌い、あんまりくどいものは食べない、あの野菜しか食べれないです、肉食べない、あの生き物で逃げる、追いかけて逃げる動物は食べないですね、バサイさんは逃げるものは食べないっていうポリシーであります、好き嫌いどころか、あの牛丼屋さんに入って、うん、あの 生卵も食べれないんだっけ、食べないよ、ライスだけを頼む人ですね、ライスと納豆とかライスと納豆だよね、豆腐とかね、そう、うん、ライスとトロロだよ、これトロロだ、トロロすげえうまいんだよ、牛丼屋に入ってライスとトロロっていうそうかっこいいでしょ、ライスとトロロですね、うん、逆に好きな街は、うん、静かで空が広いところが好きですね、僕は。いや、私も好きだよ、静かで空が高いところ、うん、ベジタリアン、ベジタリアンだね、本物、本人はベジタリアンとかそういう自覚はないんだけど、生きてるものを、逃げるものを食べたくないっていう、うん、ポジシーです、うん、浅井さんは断食したことありますか、そう、ビーギャンだね、そうだ、断食しないや、断食しないけど飯食いたくないときは食わない、体内遺伝子転換ができる、浅井さんよくわからない、明日も上がるとき電話するときで上がるっていうの、私も電話するとき緊張して、一度話したから本当は相談に乗ってもらいたいと思いましたよ、私しか知らないことをズバリ言われたときはどうして一瞬話が頭に入ってきませんでした、かかってくるかな、今一番欲しいもの、欲しいもの、浅井さん物欲ないよね、欲しいものは私よりは早く世界を征服した人でいません欲しいのは私より早くやってるよ、サンさんサンさんやってますよ、限定2名でまだ誰もかかってこないんで、あと2人だけあの受け付けることができますよ、いやだからあれだよ、うん、世界征服を私は一番早くしてしまって偉い目にあったもっといや一番欲しいものはだから私より早く世界征服した人は偉い目にあったってもうしょうがないよ、なっちゃったもん、やっちゃってしょうがない、やってしまったからさ、ハッと気づいたらそうだった、うん、アンチ、照らし、アンチうるさい、よくわからない、後つまち、そうです、電話かけてください、孫さん、電話来てかけてください、お願いします。質問でも悩み相談でも何でも OK ですよ、浅井さんと喋ることができます。犬と猫、うな、うな、わからない。
いや、こういうくだらないのはするし、いいよ。好きな食べ物なんだっていいや。腹膨れればいい。吉野家のメニュー、汁だけ、白つゆ、ご飯、汁。吉野家のメニュー、汁だけ、白つゆ、ご飯に塩をかけただけの牛丼、貝がないで塩だけをぶっかけたもの。大さんに差し入れ、木戸田さん、差し入れ、匂いで分かっちゃう。好きな色、あ、好きな色、おばさん、色のコントラストが好きです。好きな色って、その赤はこんな色が好きだ、青はこんな色好きだ、そういうのがあります。で、あれはな、私の好きな色って何の色かな。好きな色は魂の色だ。嫌いな色は、悪の色。悪の色、感情を表した、色嫌いです。尊敬。尊敬している人？尊敬。いや、だからさ、私より先に世界征服した人でいません。浅井さんは早起きですか？早いよ、すごく。夜明け前に起きてるよ。夜明け前っていうかさ、一晩中起きてるか、もしくは夜明け前に起きるか、どっちか。あかん、オレンジとか。食べ物なら何が好きなの？何でもいいです。今日2回うるせえな。トツしてみようかな。あ、かけてください、孫さん。さあ、皆さんパチパチ。孫さんにパチパチお願いします。みんな期待してますよ。孫さんとぜひウェルカムですよ。まあね、前にトツかけた人も全然かけていいですからね。早いもん勝ちなんで。和藤さん、佐々木さん、みーすけさん、解放、解放、解放さん、あ、解放さん、解放さん、私の電話、今日の私 の, 配信の枠に乗ってる、何度も喋ったから、それかけてください。あれ、言ったよ、野菜とそれから豆乳のいいのをその、店で持って選ぶっていうの、それやりますんで。うん、LINE にメッセージ先にください。リスナーの孫ですって。そしたら僕がメッセージを打つんで。私に電話もらったらそれですぐ受けてそれ答えますから。孫さん、僕に LINE でメッセージでリスナーの孫ですってください。みーすけパチパチパチ。LINE はね、下の URL です。ぜひ興味のある方は登録しておいてください。今度かけようかなと思ってる人。あんまりね、何も考えずにざっくばらんにやるといいですよ。普通にかけてきてくれたらいいです。いや、海宝さん、一回一遍私と喋った方がいいです。いろんなことが面白いですと思いますが。俺じゃない。こっち。あれ。ちょっと待って。あれ。こっちが鳴ってんの。あれ来ないな。ちょっと待って。今の音は。じゃあ俺。こっち。ちょっと待って。海王さんお疲れ。なんか壊れてるね。
いや、あ、それと海保さん、あの、制作に成功したかどうかの判定で、うんと、その 90% できました、 100% できました、うんと、創作が成功したかどうかの判定が、電話ください。よろしくお願いします。そうですね、あの、月曜日と火曜日は、その2時過ぎたら電話に出ることが比較的多いです。水曜日はまず出るでしょう。木曜日は、ほとんど、あの、仕事を大幅に減らさなければほとんど回答不可能。7時か8時、夜の7時か8時になったら若干回答できる。あとは回答不可能。はい、かかってきたよ。こんにちは。はい。もしもし。あ、もしもし。あ、男の人だったんですね、孫さん。あ、すみません、大丈夫ですか。もちろんもちろん大丈夫ですよ。はじめまして、和道です。はい。孫さん、配信はリスナーさんですか、配信者さんですか。たまに配信してるだけで。ははは、配信サイトはどこでやってるんですか。ふわっちです。あ、孫さん、ふわっちの配信者さんなんですね。どんな配信をされてるんですか、普段は。もう雑談をしてるだけです。はい、ありがとうございます、今日は。じゃあ、ですね、はい、悩み相談でも、質問したいことでも何でも構いませんので、ちょっと浅井さんとお話ししてみてください。はい、孫さんです。あ、はい。孫さん、こんにちは。あ、こんにちは。何をお答えしましょうか。何でも言ってください。いや、最近ちょっと仕事を辞めてしまって、はい、あんまり、はい、次の仕事に組み込めないんですけど、ちょっとボリューム落としてもらっていい？はい、はい、次の仕事ですか？に踏み込めないんですよ。あんまりその友達関係もうまいこと言ってなくて、なんかあんまりその一歩が踏み出せないんですけど、どうしたらいいですか？親戚にそのあなたの悪口を言ってる人が一人言いまして、はい、でその人に、はい、ガンガン悪口を浴びせかければ言えば、うんと、その、はい、あなたの人生は復活します。親戚に悪口を言う、親戚の、うんと、はい、あなたがいいと思ってる人は実際に、はい、悪口を言ってるんですが、親戚の中の一人です。はい、その今あなたが思ってる人はさ、悪人で、はい、そうじゃなくて善人に見える人。はい、そう、その人は裏で悪口を言ってますので、その人と、はい、ガンガン悪口言う、その人に。そうすると、はい、あなたの人生は復活します。でそうして復活したら早速就職、はい、これうまくいきます。あ、はい、他に何かありますでしょうか。他ですか。はい、何でも答えます。そうですね、いいですよ、わからない部分はわからないのでっていうふうに突っ込んでもいいし、他の質問に行ってもいいし、どんどんもう突っ込んじゃっていいです、浅井さんに。もう思ったことは。逆に聞いた方がいいです。いや、思いついたことです。何でもいいです。思い当たる親戚がいないんですけど、友達ですか？適職が見つからないと。適職当てればいいですか？ちょっと待ってくださいね。はい。思い当たる親戚がいないんですか？親戚がちょっといないですけど。本当ですか？友達のことですか？本当ですか？はい。そうですか。じゃあちょっと待っててくださいね。あ、すいません。はい、大丈夫ですか？浅いフリーズです。はい、現実的な、はい、劇的な仕事の中でみんなの意見をまとめる仕事がいいです。っていうのは、あなたの頭は、
みんなの人生の方向をそのまっすぐにまとめる力があって、でそれで、はい、あの技術職に就いたらいじめられる。だからまとめる分と職に就いたら、はい、会社に重宝されてその高級を得ることができます。あのでそれ向いて、向いてる内容は、あなたの向いてる内容は、はい、人の話の内容でその方向を取って即座に全員を、はい、まとめ上げて、そしてその争いのない状態に維持することができます。ですから、はい、あなたのその、あとその才能が気に入った社長さんのところで勤めると、高額を、高給取りでずっと、いることができて、そして、はい。自分の人生を謳歌できます。はい。麻生さんちなみに親戚いないらしいんですけど、あとはさ何か体の問題ありますか。はい、いや麻生さんあの親戚がいないみたいなんですよ。うん、例えば、うんうん、肩が凝ってるとか何でもいいです。あ、でも、そうですね。最近、ちょっと体が痛くて。体が痛い。ちょっと聞こえなかった、はい。うん、体が痛い。はい。それはバトさんの声です。すいません。じゃあ、これつけてって言ったら、なんでつけねえんだよ。これつけねえと聞こえねえって言ってんだろ。うん、聞こえる？麻生さん。あ、お願いします。あ、すいません。ちょっと体が最近、ちょっと、痛くて、あんまり、その、体が重いっていうか、その親戚の悪口を言う件ですけれども、はい、2日過ぎてから言い始めたら、80% 危機になるために、はい、なるべく早く始めた方がいいです。はい、2日過ぎてから、取り掛かりますと、100% の効き目が 80% となりまして、はい、その、はい、人生の再生が今一つで、はい、就職できないかもしれません。2日間に行動術したりってことですよね。2日の間に。そうですね、はい。2日間以内に、はい。ガンガン悪口言うと、はい、悪口、はい。無事就職できます。わかりました。大体これでいいです。はい、はい、孫さん全部うまくいきますので安心してください。あ、はい、はい、ありがとうございます。麻生さんの言うことを守って、正しい道を歩んでいってください。はい、今日はありがとうございました。ありがとうございました。はい、失礼いたします。失礼します。ということでね、よかったまた一人ね、麻生さんの、偉大なお力で、一人救われました。本当にありがとうございました。よかったね、麻生さんね。いや、よかった。今日はよかった。じゃあ、ね、あと一人はいいの。じゃあもう待ちますか。待ちますか。はい。親戚が悪いと。はい。あ、いっちゃん、あ、ま、前のいっちゃんですか。うん、いっちゃん前の。全員わかってますよ。旅団のメンバーだったら全員今何言ってるか全然分かってます。釈迦ご飯食べてるよ。いっちゃんの思考から出るんですよ、8割っていうのは。うん、あ、いっちゃんかけてくれば、うん、ありがとうございます孫さん。うん、話を聞いていただいて楽になりましたって。孫さんが、あ、それよかったです。うん、よかった、よかった。うん、あと1人限定です。あと1人限定です。よかったね、また1人救えて。
限定1名になります。よいしょ。いっちゃんいっちゃんかけないほうがいい。いっちゃんさゆさん好きな幽霊言霊言霊ってわかんない、うん、あんまり難しい言葉は書かないでください。伝わらないので。え、聞けばわかる。言霊って何ですか。好きな言葉でいいよ。好きな言葉、うん、好きな言葉、おばちゃんの書いた文章は好きな言葉だ。あせいさん本発売してるんで宣伝入れます。本の、あ、本、あせいさんの本どこだ。そこにあるから取って。ギターの裏。浅井さん、浅井企画の方から、出版されております、本が発売されました、僕は、3番目に買ったリスナーなんですけど、浅井由紀子あなたの人生をより良くするという本が、出版発売されました、サインがついてます。はい、浅井由紀子ということで2017年1月30日に、買わせていただきました、この本はですね浅井企画というところから出版されていて、浅井企画、浅井さんから発売されてます。なおですね、製本は全部浅井さんがホチキスで止めてやってますので、ページは片ページしか書いてないです。どのページをめくっても、はい、両面印刷が浅井さんはできませんので、片方しか、印刷はされてませんが、このボリュームで、3500円で販売されてます。3500円。もしこれを手に入れたい方は、浅井企画の方にお問い合わせください。よろしくお願いします。宣伝タイムでした。本欲しいです。あ、本は浅井の浅井由紀子のホームページ開けば、そこ、浅井さんサービスでさ、ちょっと本の中から1個朗読してよ。浅井さんのおすすめのやつ、この本の朗読したらおかしいな。まあどれか、これどんな本内容書いてあるか、3500円で伝わんないじゃん。どんな本か内容、どれか気に入ったのよ、読み上げて。気に入った、うん、気に入った、山田さんが、窓さんが気に入ったの、ね、あ、じゃあね、俺が気に入ってるのは、ちょっと待って、ね、うん、俺が気に入ったのは、ホームページ、これが好きだね。これお願い、浅井さんから読んでください。じゃあお願いします。はい、本当にそうですよ。これ太陽光電は人間なのだ、人間は光となり、電気は人間なら誰でもその使う電気は一生分全部出せるようになった。人間は電気に変換された。人間イコール電気で、それは光なんだ。これは、うん、これいいです。じゃあ1ページ目の最後にこれもお願いします。世界を美しくないと思った私は、自分で描いた絵の中に隅々まで美しい世界を作り上げた。私はその中に住んでいる。人の心は美しくなった。美しさは作ったものにしか現れない。美は神のものであるからだ、うん、ありがとうございます。わ、本当にといったね、うん、いい本ですね、はい、といった内容がびっしり詰まってます、はい、サインつけてくれますかって買ったら、サインは後ろにおばさん名前を書きますけど、それでよかったらそれしますけど、すいませんです、うん、ワードとにかく走ってこい、よくわからない、うん、はい、おばさんの、ホームページを開いて、そこから注文すれば、おばさんが、郵便局から届けます。それでよろしくお願いします。いっちゃん和藤さんが書けなくなるじゃん。いっちゃんが書けるんだよ。いっちゃんがかけるしてるよ、電話。いっちゃんかける、うん、あ、そろそろね、2時間経ちますので、アイテムタイムを先にさせてください、2分間音楽を流しますので、お気持ちでアイテムいただけると嬉しいです。先にアイテムタイムからやります。よろしくお願いします。それではアイテムお願いします。ここには音楽が届いてない。
流れて。だからヘッドホンつけないと聞こえない。あ、そう。ハート5個プレゼントありがとう。あやーハート5個ありがとう。ありがとうございます。お疲れ様です。ありがとうございます。花火上がると綺麗だよね。はい、解放風船プレゼントありがとう。ありがとうございます。ありがとうございます。おお、みーすけ大花火ありがとう。すごいでしょ。わー、これすごい。すごいでしょ。大花火ありがとう、みーすけさん。すごいでしょ。ワンちゃんだよね。ご覧の番組は、アイテムくださったリスナーさんの提供でお送りしております。あー、ヒーローさん花火ありがとう。ありがとうございます。これはね、大花火じゃなくて花火だ。花火ありがとうございます、うん、ありがとうございます。それでは、もう一人のとつまちをします。残り1名です。ヒーローさんいつもありがとね。こんばんは。和道が LINE で通知不能で俺にかけてきたのです。いっちゃん、いっちゃんの LINE？ ちょっと待って、いっちゃん探すわ。いっちゃん、いっちゃん、いっちゃんの LINE 知らないよ俺。検索したけど出てこなかった。いっちゃんの LINE 知らないです、僕は。かかってきてないですよ。浅井さんコメント拾っといて。コメント、こんばんは、こんばんは。昔いっちゃんという友達がいたよ。知ってる人がいた。いっちゃんはいいやつだったけど、あなたも同じだと思います。帰ってきた高橋。アイテムが少なくなってきたな、毎回。高橋さん、これは何の絵かよくわからない。アイテム少なくなってきたね、だんだんね。アイテムって何？アイテムってこの花火とかハートとか。ああ、だから待ってるからね、うん、待ってるからだよね。でもかかってこないと俺らどうしようもなんないもんね。悩み相談だから。悩み相談だ。今日やめとく？もうこれくらいで。なんかこなそう。和道さんの悩み。俺の悩み？俺今ね、はい、じゃあ俺の悩み聞いてもらおう。はい、俺の悩みは今1億円放送で稼ぎたいの。
や、この稼ぐが聞こえがよくわからないけど、わからないよ。わからないね。うん、一応言ってみて。で、1億円稼ぎたいんだけど、どうやったら1億円稼げるかなっていうふうに悩んでるのが一つ。で、あとは、その、俺のことを好きだって言ってるけど、なんか中で喧嘩をしてるのよ、リスナー同士で。それがもう、なんかイライラしちゃう。なんか友達同士喧嘩してるっていうか、仲間同士足引っ張り合ってて、なんだこれっていう。もう2つだね。俺 LINE しかやってない、いっちゃん悪い。いや、その、うん、1億円稼ぐにはその、うん、これ見てる方がみんな人生が実現して、うん、でそしてその人生が実現したいその喜びで、うん、その一応、おかげさまで人生実現しました、ありがとうございます、うん、これで1億円で、それで、その1億円でその 20% になると誰も喧嘩したくない。2000万稼いだら誰も喧嘩しなくなる。 20% だと2000万なのね。だからその稼ぎ方として、うん、そのまあ俺もそうだなと思うな、現実的な人生の仕事が実現しました、うん、さ大変毎日が喜びで見せています、ありがとうございました、うん、でこれでこっちに帰ってきた時にそれで、そうだよね、そういうもんだよね、そうですね、うん、それはそれだければさ無理がない、俺もそう思う、うん、しょうがないってことね。結果が出たらついてくるってことだな。ありがとう。俺もそう思う。うん。ありがとう。そうですね。で、喧嘩はなくなる、うん。そう思う。結果出した方が早い。つーちゃん、覚えてるよ。久しぶり。うん。いらっしゃい。こんばんは。悪い人。この女性自体が人生うまくいってなさそうな人に人生相談しても説得力がない。帰ってきた高橋さん、俺は生ぬるくなる成り行きを見守る。いや、それはまずいと思うよ、方向性が違うもん、うん、また来てね。ミントさん、こんにちは。ミントさん、こんにちは。今日の配信楽しかった、ありがとうございます。プーパーさん、浅井さんは今幸せ？あなた頭良すぎるよ。お疲れ様です。ゆいさん、お疲れ様です。幸せな感じじゃ買えないけど、金は手っ取り早い。幸せっていうところに金は出てこないとおばさん思います。浅井さん、こんばんは。ミリカさん、こんばんは。髪切ってたの？遅くなりました。こんにちは。335さん、こんにちは。髪です。言ったらおかしいな。髪、
神ってあのなんかお役に立てないけどないと思うけれども、そんなどんなもんでしょうか。なんかお役に立ちたいと思います。浅井さん、和道さん、こんばんは。こんばんは。心に残る配信ありがとうございます。アムさん、いつもありがとうございます。お世話様です。あ、アムさん、お母様ですか。お母様、いう知り合って何年、3年ぐらいのお母様です。俺はお金よりも仕事があって、それを選べる現実が幸せの一つ。初見さん、いらっしゃい。ミントさん、もしよかったらフォローしてね。だからクソカスカオさん、あなたは頭が良すぎるんだって。こんにちは、335さん。こんにちは、335さん。こんにちは。帰ってきた高橋さん。多分和道リスナーは子供が多いから花火なんか投げられないと思う。余談、リスナーのトップ画像が分かんない。そう、俺のリスナーさん結構30代より上の人が多いよ。あんまり子供多くないっすよ。帰ってきた高橋さん、結構あの年齢上の人が多いっすね。3、40代。みんなもしよかったら年齢書いていってください。あ、何十代とかでいいんで、20代とかでいいんで、もしよかったらみんな年齢書いてみて。多分ね、まあ夏だから中学生多くなってると思うけど、高校生とか、38歳。多分結構30代以上の人多いと思うんだよね。みんな年齢書いて。何十代とかでもいいから。31歳。ほら30代多いでしょ。 YouTube 見てもそれくらいだもん。38、31、30代でしょ。うん、22歳。あ、スノープ赤いんだね。りょうさんが30、サクッとら32歳、100歳、37歳。ほら43歳、戻りました。あ、緑がっぱさんいらっしゃい。うん、もしよかったらあと一人なんで、緑カッパさんかけてみてください。あ、高橋さん結構年なんだね。俺より上なんだね。47。のんちゃんと同じだね。大人。40代。33歳。ほら10代。あー、 40cc さん若いね。結構ね、3、40代の人が多いよ、うちの放送は。俺は悩んでるワードを見たくないから、思い切って説教してもいいと思うぞ。ん？あんまり悩んでないけどね、うん、まあ答えは一緒だったね。44歳。もしよかったら突最後一人なんで、心の何歳か分かんない。精神年齢は難しいよね。あ、ユージさん、ユージッチさん38歳なんだ。あんまり悩んでる人少ないかもね。悩みあるって10代とか20代だもんね。おお、悩んでる人よく分からない。年ってよく分かんない。なんで30歳ちょっとは自分で悩んでることも分かんない。あ、そうだよね、忙しくてね。30代の人とかあんま悩んでない。そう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 、結構ね、ロムでね、ラジオで聞いてる人が多い、うちの放送は。コメント少ないんすよ、昔から。ただあのアイテムいただけるときドカンといただける印象がある。ワード頑張ったなっつって、企画の時とかすごいくれるよ。雑談だとまあまあいただけるって感じ、うん、雑談より多分企画を求められてるんだろうね、俺は。な、今日もね、ほら悩んでたら放送見ない。まあそうだよね。楽しみたくて来てるんだもんね。浅井さん、お茶飲む？お茶？うん。お茶、飲む。いや、お茶、水の方がいい。水はない。じゃあ、水道水。水道水は出せない。新宿の水道水まずいから。そう？お茶。飲んだ。いや、新宿の水道水でいいよ。うん、お茶いらない。なんでよ。いや、お茶いい。なんだよ。いや、水道水出す方があれだから。いや、水道水でいい。水道水。のんちゃん起きてる。のんちゃん。悩み解決法が分かったんだ。それは単純に行動であった。ちょっとお茶入れてくるわ。いや、だからあなた頭がいいって。お茶入れてもらって。和道の声は聞きやすいからだ。声。
そう、ワドの声は聞きやすいです。ミニマリスト、わかんない、マリスト、ミニマリスト、わからない、ダメだ。無駄な、無駄をとことん削り落とした生き方、それはあなたがしてるって言うんでしょ、それはおかしいんだって。浅井さんとまたお話ししたいです。2週間に一遍3、40分喋ればいいです。無駄をとことん首を落とした生き方、浅井さんがあったことでしょ。いや困ったですね、そういうクソカスカウスター、それこそ私に会うことになってしまった。私もまたお話ししたいです。あゆさん、今日何かお話ししてたけれどもよく分かんないでごめんなさいでした、すいません。クソカスカオさん、はははウーロン茶と麦茶どっちがいい？尊敬しています。いや、おばちゃんよりも先に征服した人が、世界征服した人がいなくて残念だとおばちゃん思ってますが、浅井さんって BK ですか？わからない、 BK。 クソみそさん、トツかけて、バンビさん、はい、浅井さん、はい、いや、どうして狭いコンビ。これはさ、はい、こんばんは。こぼしちゃったら困る。いいよ、ここで置いといて。変なところに置いとくと こぼすから。え、ここでいいよ、ここ。じゃあ目の前、うん、あ、はいはい、緑がっぱさん了解です。またかけてきてください。自分の世界は今日はじゃあかけてくる人いないかも。すでに掌握したよ。今日かけてくる人いないかもしれない。人脈っていうか、いや、それはすでに掌握してないんだって。うん。今日は惚れちゃったので、今度機会があればお悩み。うん。はいはい。疲れちゃったので、今度機会があればお悩み聞いてください。うん。今日はね、かけてくる人いないっぽいね、もう。うん、今度機会があればお悩み聞いてください。人脈、その疲れの原因をおばちゃんが解決します。和道さん、人脈大事にするからね、見習わなきゃ。人は楽しいよね。そうですね、和道さん、人脈大事にするから見習わなきゃ。おばさんもそう思う。でもそう、人脈、うん、そう、何か物事を成り立たせるのは人脈です。まあそうだよね、うん、それは間違いないと思う、うん、和田さんありがとう、和田さんありがとう。いや、多分難しい問題が2、3個あるんですよ。それをおばちゃんが解決しようと思います。今度娘が直接かけるんで、また相談に乗ってください。
はい、わかりました、よろしくお願いいたします。すいませんです。和道浅井さんの出会いの瞬間が見たかった。映ってんじゃないですか、出会いの瞬間って。出会いの瞬間は、医師の石野さんがカメラ向けてたよ。そう、いや俺が向けてた。石野康介っていう配信者がいるんだけど、その子がホームレスになる時に、ホームレスにおにぎりを浅井さんが配ってたの、夜中で。俺は NPO の人だと思って、浅井さんっていうか、すいませんって言って、あのホームレスに詳しいですかって聞いたら、詳しいですよって言って、でもしよかったら縄張りとか教えてください、あのこの男の子があのホームレスになるんですって言って、そしたら布団とか全部持ってきてくれて、そのホームレスのここ空いてるから、この人有田さんって言ってって紹介してくれたの。そっからの付き合いで、もう YouTube にないと思うね。そう、あれは衝撃的な出会いだったよな。また今度よろしくお願いします、うん、よろしくお願いします。今日はお世話様です、ありがとうございます。和道さん同席してくれる？いや俺は同席したくないかな、忙しい。俺は俺で稼がないといけないから、いやおばさんに電話をかけて打ち合わせ。電話をかけるのになんで俺が同席しないといけないの？電話番号はおばさんの今日のあのふわっちの、と何回か言いましたから、それで見てくださいしたら、取ります、おばちゃん。でそれで、いつっていう、代々木公園で手配してくれた人は大阪さんって人。おー、代々木公園、何代々木公園手配って、なんだろう。代々木公園で最近つるんでる人いる？つるむっていうか、あ、友達の人いる？代々木公園に。代々木公園、うん、代々木公園は、知ってる人は多い。大阪さんって人知ってる？いや、わからないな。わからない。沖縄さんは、沖縄さんはいるでしょ。沖縄さん、うん、沖縄さん、沖縄の人、うん、違うのかな。はい、海宝さんよろしくお願いします。あの電話待ってますんで、あの、あ、何だったっけ、 豆乳とそれから野菜とそれから製作と出来、これについて電話問い合わせ受けます。今度の時やりますんで。テント張るのにあたっての手配、へえ、あ、分かんないわ。テント張る、クソ。代々木公園だったら俺川端さんが好きだね。テント張ったんですか？川端さんってわかるかな、絵描きの人でバイスに乗ってる人なんだけど。あ、なんか絵描きの人がいるよ。あの人ですか？あのでっかいテント張ってる人だよ。でっかいテント、うん、奥の方にいる。そうそう、代々木テントですか？そう、代々木の絵描いてる人、川端さん。浅井さんはそのこの辺 そのホームレス界隈では知らない人がいないっていう。そう、浅井さん名前出して知らなかったらモグリって言われてる世界。そりゃない、それは違うね。これ言われたよ、浅井由紀子知らねえのはモグリだよって言われたよ。へ、言われた言われた。それはこの辺じゃない、ちょうどこの辺だよ。そうそう、ブルーシートの家の人、それが川端さん。で川端さんの絵を描いたいんだよね、ずっと。川端さんも何回も話してるんだけど。楽しかったよ、でも二次会は疲れて帰ってきてしまった。ブルーシートの家の人か。そうそうそう、ブルーシートのでっかい家に住んでる人、それが川端さん。おじいちゃんだけどね。川端さんの絵は欲しいんだよな。川端さんすごい絵うまいんだよ。私絵で紙になったのに。小鉄さんこんばんは、どうもです。こんばんは。こんばんは。小鉄雄之介さん、小鉄、あの会津の小鉄さん。代々木はね、あのオリンピック間近で、実は都庁前と代々木両方とも危ないんだよ ね。縄張りがなくなりそうなの。代々木は厳しかった。あのほら東京オリンピックあるな、だから今一掃しようっていう運動があって、どんどん人が減ってる。でも3年前、6年前ぐらいか、5、6年前やばくなかった、人多かったよね。偉大な才能が現実的になってしまうと、みんなホームレスになってしまうんです。それは
やだからうんと和道さんは現実的にならないで助かった。これ現実的に今現実的になってきた。浅井さん有名な人和道さんにも。いや特定の界隈で有名って感じかな。浅井さんはこの辺で有名っていうか、そのと地方都市伝説みたいな感じで有名な。有名で言わないよ。だって浅井さん今日昼間どこにいたってリスナーさんから聞くよ、この辺に住んでる人から。リスナーさんから、うん、いやたまに会うよ、見ましたって。嘘。そうだよ、浅井さんってどうだったかよくわかんない、町内会かなと思うんだよ、違うんだよ。リスナーさんなんだ。よかったね。うん、浅井さん存在感すごいよね。自分が食べていくのが精一杯で人を助けるなんてそう簡単にはできないですからね。すごいよ、だって なんでさ、みんなにお弁当配っちゃうの、ご飯とか布団とか。そうなんでそのお弁当配ったりとか人助けばっかりやってんの。弁当配らないよ。弁当配ってないの最近。いや、あれだ、だって布団配ったりしてんじゃん。布団は要望があるから配るんだよ。まあ、要望があるっつってもさ、布団がありませんって言われたら持ってくしかない。まあ、命かけだもんね、布団なかったらね、冬場は。そうですね、うん、本当にやばいよ、冬のホームレスは。死ぬよ。体験したことあるとわかるけど、冬がやばい。夏はうざったいけど死にはしないだね、暑さがうざいけど。冬はやべえよ、本当。いや、虫は食える。いや、だからマザーテレサって言う。マザーテレサじゃないね、うん、だって不特定多数に配らないもん。知り合いじゃない、不特定多数でしょ。知り合いになって声かけてすぐ配っちゃうんだから。この前も布団配ってたじゃん、なんかどっかで雨ざらしのホームレス見つけたっつって。いや、だけどそれは必要だから持ってただけで、あとは得意なんてない、うん、あんまりそんなに面倒見ないよ、あっち人。スクワット文化ないからね、日本だと空き家に住み、スクワット文化、空き地に住み着くの、トンネルとか空いてる家とか、スクワットっていうの、それを。だって警察来るじゃん。まあ日本は警察来るよね。だから地下街とかに住むんだよね、マンホールの中とか。マンホール、うん、空き家に住んじゃう、勝手に。マンホールの中に住むんですか。そう、まあ日本だと現実的じゃないよね、確かに、うん、販売していた時投資したホームレスのお客さん。ねえ、自然なんだけどね。新宿とかびっくりするよ、人が倒れてさ、100人ぐらいがさ、5分間の間人通り誰も声かけないで素通りするからね。びっくりするよ、ほんと。駅とかで倒れてても。あなたは賢すぎるため人生を失いました。最初は怖くなかったですか。怖くなかったって、浅井さんもともとホームレスだ、うん、ごめんね、おばちゃん、ほんとどうすることもできなくてずっとずっといました、うん。ね、その前は何やってたの。治療院やってたの。治療院ほとんど何もやって、いや何もやってないっていうか、創作やってたよ。創作、うん、文章とかでこういつまでたっても物にならないと、まあ、アホなことやってたけど、それが物になってきた。うん、それが文章ってこと。そう、うん、忍者タートルじゃない、大阪アリーチクもやばい。あ、ライン全員ぜひ、スノープさんアリーチクもやばい。アリーチク行ったことないや、まだまだ、ははは、うん、いや、その W っていう言葉はよくわかんないけど、やっぱり、かし、すごい賢い、それで人生を誤ったと言えますと、そういうふうにちょっと思った。和道さんが何か、トツかけていただきたいのですか、 LINE 登録していいですか。来ましたよ、トツかけさせていただきたいって。ああ、次回だよ、次回。うん、登録しといて、今じゃないよ。
グローバル古事記からね、俺の根本は。グローバルって何ですか？世界的な古事記？うん、そう、世界的。世界的古事記？いや、古事記っていうのは腹が空いたからやるものですが、世界的なものもあったもんじゃない。金映え別段すぐ。金映えさんってカラオケで会ったぞ、キャスバーで。お子さん、子供と見に来てたようです、たまに。でも見に来てたことはわかんない。いやいや、今でこそ元気だけど、そう起き上がれなかったんだから、だからそれはまずいよ。本当だから、金梅さんってこの人覚えてない。助かったの、奇跡的です。この人覚えてない。浅井さん、あまり人だけすると悪いホームレスにお金たかれるから気をつけてね。 LINE の数今ね482人で5000人限定だから。おばちゃんの空き缶データからだってみんな知ってるから誰もたからないよ。だからあと4500人限定だね。今480人の500人ぐらいいるかな、 LINE は。全部リスナーさん、知り合いほとんどいない。肌のツヤは綺麗で健康的だ、うん、いや友達になりたいな。和藤さんの家に来てみてください。うん、そっち俺の家来たら困るよ。浅井さんの家に呼んでよ。え、リスナーさんが勝手に来たら困るよ、俺の家。あ、そう浅井さんの家に呼んでよ家近いんだから。なんで俺の家に呼ぶの。じゃあ電話かけてきてください、どっかで会いましょう。うん、電話は今日の技のフワッチの電話番号、何回か喋りましたね。それ聞いてして電話かけてください。それで大丈夫。うん、今日解散にする。かかってこないよ、今日。じゃあまた、うん、またにしよう。何でしょう、うん、今日はお世話様です。ありがとうございます。ありがとうございました。お世話になりました。ありがとうございます。すいませんです。お世話様です。すいません。ありがとうございます。皆さんありがとうございます。すいませんです。行こうか。はい、ではお世話様です。どうも、うん、お願いします。うん、お世話さん、これからジム行くの。ジム行くわ。行ったよ行ったの。今日はね、さ、あれだよ、体がね、あれだよ、あれだよ、天から降る光に変身したよ。すげえ嬉しかったよ。今までそういう風になかったもん。いや、だから、いや、今までその天から降るものって何だろうと思ったんだけど、あれって体なんですね。発酵とか言わないの。発酵って言い方おかしいぞ。発酵じゃあ行こうか。いや、天から発酵するんだけど、それは自分の体でしただよ。のんちゃん、また来るからね。はい、お世話様です。ありがとうございます。すいません、すいませんです。気をつけてね、アセイさん。ありがとうございました。すげえパワーだな。浅井さん飲んでないから、これ飲んでよ、のんちゃん。浅井さん手つけなかったから。よいしょ。
あ、聞こえますか？あ、ただいま、お疲れ様でーす。戻りました。はい、今度はどつ。じゃあね、一旦空気を変えるために、出席確認取るんで、皆さん、見てる人は手を挙げてください。よろしくお願いします。見てる人は手を挙げてお願いします。さんすごいよね。先ほどように、ああ嬉しいよスノープ。はい、ブロンさんおはようございます。ブロンさんいらっしゃい。ペコポコランドさんいらっしゃい。クソカス、アヤいらっしゃい。クソカスカオス風船ありがとう。カイホいらっしゃい。アユいらっしゃい。サクランボいらっしゃい。スノープさんいらっしゃい。高橋さんいつもありがとう。アヤいらっしゃい。ゴンタいらっしゃい。こんな感じかな、いつものメンバー。うん、あやね、和道旅団ね、文字変えて和道を抜いて悪魔のマーク、旅団悪魔のマーク、アットマークと和道いらない。誰か参考にして。うん、馬をバカ王子さんいらっしゃい、ジェルデいらっしゃい、ゴールデンさんいらっしゃい、ミミさんいらっしゃい。みんな楽しんでてください。アロハさんいらっしゃい。もしね、まだフォローまだの人がいましたら、ぜひフォローしていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。麦茶美味しいね。なんで日本人って麦食べなくなったんだろう。おい、マルキーニョスいらっしゃい。あや、マルキーニョス一緒のにしてみて。あゆさん、あゆフォローしてなかったの？俺のこと。フォローしてなかったの？びっくりしたわ。悪魔のマークつけなきゃダメ。うん、じゃあ、圧倒旅団だけでいいや。圧倒旅団だけでいい。なんかね、和道って入れんの違うなと思い始めて、旅団だけにシンプルにしてる。あ、旅団ありがとう。2階が今日騒がしいな。いらっしゃい、こんばんは。フォローしてあったのになぜか外れてました、すいません。整理しちゃったんじゃない。まあよくあることだよ。うん、まあ、雑談楽しんでこう。光の加減じゃない、染め直したよ。染め直した。あとね、今度からね、ステッカークリアファイルに入れることにした。
あの今までねちょっと郵送するときに不安があったのね、あの腐ったりしないかなと思って、でクリアポケット買ってきたから透明のクリアファイルに入れて、郵送と販売しますので、よろしくお願い、郵送販売をこちらのクリアファイルに入れて届けようと思ってます。こんな感じで届くから、うん、これだったら多分ダメージ少なくなると思うんで、うん、みんなよろしくです。いいよね、うん、初見さんいらっしゃい。 YouTube から黒うさぎさんありがとうございます。和道です。生放送来てくれてありがとう。もしよかったらフォローしてってください。ふわっちのプロフィールに、YouTube、Facebook、Twitter などいろんな、アカウントが載ってますので、そちらもぜひご登録ください。よろしくお願いします。香川が今日今調子乗って放送してたけど、あれはあり、どういうこと、どんな内容だったかの見てないから、タンさんちょっと分かんないな。調子に乗ってるっていうのが何を指してるんだろう、何のことだろう、うん、どういうことか分かんないね、うん、まあ極端なことを言うと、人の配信に口出すのはあんまり好きじゃないっていう感じ。俺はリスナーじゃなくて配信者だから、なんていうのかな、有名になるっていうのは俺責任があることだと思ってるんですよ、自分にとって。で権力にも力にもなるっていうのを重々分かってるから、あんまり権力振りかざしたりとか、影響力持ったら影響力持ったなりの生き方があると思ってるかな。だからあんまり人の放送はとやかく言いたくないっていう感じかな。うん、人を放送とやかく言うってことは自分の放送とやかく言われてもしょうがないってことだ。俺あんまり自分の放送にとやかく言われたくない派だから、まあ自分がされたら嫌なことは人にはしないっていうのは鉄則だよね。別にその人の放送をとやかく言う人がいてもいいと思うけど、俺はあんまりそういう生き方が好きじゃないっていう感じ。客相手に下ネタ言いまくりながら放送してた。まあ下ネタって難しいんですよ。下ネタって嫌な人本当に嫌なんだよ。だから俺は下ネタを言うときはすごい気を使いながら実はやってて、下ネタってやっちゃいけないっていうか、すごい高等技術なのね。誰でもできるように見えるけど、笑えるか笑えないかっていうポイントがあるので、俺は下ネタ結構話すんだけど、自虐ネタっぽくするっていうか、叩かれるのが絶対自分になるように仕向けてやってるかな。そこはすごい気をつけてる。特にセックスの話だとパートナーがいることじゃん、女の人が叩かれちゃうから。だからそこはデリケートな話だと思うよ。で下ネタ嫌いな人の前では絶対話さないっていう、うん、そう、俺人の放送ほとんど見ないからあんまり分かんないんですよね。石野面白くなってきたでしょ。うん、石野はねじわじわ来るんだよ。だんだんこっつかんでくると面白くなるよ。俺は最初から好きだった。気を使う下ネタっていうか、うん、例えば嫌な下ネタやりますよ。嫌われる下ネタ、いやあいつはよなあ、あいつのよ女いただろこの前の、おう、やべえぞお前、お前よ、おう、あいつこんなんだから、おい、こんなんだよ、おい、やべえだろ、ああ、やべえよな、こういうのは嫌い。要はこれってただのリベンジポルノなんだよ。わかる、傷つく人がいるの。だから誰とは言わないけど、特定の人をその晒し上げるっていうのはあんまり嫌だ。そう、プライベートを。それってさ、見てる方も不快だし、笑えないんだよね、ある人は。うん。うん。わかるでしょ。だからそうじゃなくて、自分がいかに早漏かとかだったら笑えるじゃん。お前早えのかよ、とかさ。うん、そういう自虐に持ってかないとダメだと思ってる。鮫島さん、ロハコさんの絡み YouTube 上がってた頃見ました。ああそうだったんだ、黒うさぎさんありがとう、うん、だから下ネタやってもいいけど、誰かが泣く下ネタっていうのはあんまり、その信頼関係だからね。信頼関係飛び越えたらダメだよ、やっぱり何事も。うん、それはね、多分ね、女性が一番
意外とね下ネタ好きなの女性が多いんだよ。女性は結構下ネタ好きな人が多いんだけど、どこまで行くかだよね、うん、線引きがすごい難しい。踏み越えちゃいけないラインを踏み越えたら終わりだよね。他の放送を見ないと視野広がらない。いや逆だよ、俺放送を見てる人って視野狭い人だと思ってる。本当はもっと面白い話って世の中にいっぱいあるのに、放送のだけの話、放送しか見てない人がいかに視野が狭いか。で、あの研究対象としてはすっごい見たんだよ若い頃で。その3年間の結論、3年間か2年間がっつり見たけど何にも学べない。だったらラジオとか本読んだ方がいいし、映画見た方がいいし、要はね教養にも何にもならないんだよ。放送見ても人の悪口、酒飲んで愚痴を言ったりとか、陰口とか足の引っ張り合いとかディスり合いとかで、誰がどこで神会が起こったって言っても喧嘩とか、こんなのね。だってさ、3日4日話題が続かないもん。本当に面白かったらさ永遠と話せるのに、何日ももう大体その日だけじゃん話題が続くのって。インターネットってなんで展開が早いかっていうと、もう喧嘩したりとかさ、あの誰かをディスったり、誰かがディスってるぞとか揉めてるだけだから、俺はもうダメになった。もうこの文化ダメだと思って、うん、先がないっていう印象だから、まあ放送を見て何かを学べるっていうのはあんまりなかったね自分の中では、うん、そうそうそう、身内の話っぽくなっちゃうから、そう放送から飛び出た話ってあんまりないんだよね、うん、だから俺は苦手だから、あんまりもう放送から情報のソースを、あの放送に頼るっていうスタイルがあんまり良くないと思ってて、誰々がどこどこでさーっていう、なんかミズニアンとかドレさんのスタイルでしょそれ今の。あと便所太郎さんもそのスタイルか。でそれはそれであの人たちがやってるから、あの人たちに任せようって感じ。俺がご意見番やる立場じゃないなと思って。だから一番綺麗だなと思うの、京一郎とかさ、あの人の悪口言わなくても成立してるんだよ多分。石川紀之とか、まあ、人の話もたまにはするかもしれないけど。お祭り良かったですよ、川崎のお祭りすごい良かった。いいねおみこしは、なんか屋台が並んでてさ、浴衣も綺麗だなと思うし、うーん、やっぱお祭り久々に行くといいですね。見てると不快になるでしょう。矛盾にはならなくない？あの人の話題をあんまり出したくないっていうことと自分が配信やってるってことはつながってなくない？別に納豆キムチさん矛盾はしてるつもりはないかな。別に自分がネタにされる分にはね、しょうがないことだと思ってるけど、あんまり人の話題に頼りたくないっていうか、なるべくね、あんまり面白いことがあったら話すけど、そんな感じ。矛盾はしてないと思うけどな。どうなんだろう。こんばんは、田中バナナさんいらっしゃい。こんばんは、楽しんでて。YouTube のあゆみさんみたいに自分で切り開ける人はほとんどいない。 YouTube のあゆみさんが分かんないな、申し訳ない。ああ、そうなんだお祭り。へえ、まあ、お祭り行ってないんだけどね、誰も突っ込んでくんないみんなスルー。はい、こんばんは、森早さんいらっしゃい。
アリス、カズミ、レクチ、リスナーさん5名と。へえ、いいじゃん。仲良し5人組。うん、配信の勉強。うん、川崎の祭り行ってないよ。行ってない。初見なんですが、和道さんはクリーンな放送なんですか。どうなんだろうね。クリーンだとは思ってないけど、あんまり意識してないよ。クリーンだとかさ、クリーンじゃないとか、どこで判断していいか分かんないから自分では、うん、普通にやってるって感じだ。ミントさん、うん、クリーンな放送って何。普通に話したいこと話してるだけだよ。二次会が池袋。ああそうなんだ。昼間に中止ってきたね。昼間にやらないってきたから、ああそうなんだと思って。今日やってないね、リアトツ。なんか俺の放送カクカクする。大丈夫。うん、頑張ってるのは分かるけど、あとはやり方次第でトップ取れる。トップね。いや、あんまりでもネットでトップ取りたいっていうのないかな、うん、正直。滑らか。部屋狭いよ、俺の部屋めちゃめちゃ狭い、うん、いやそれを突っ込んでほしくてボケたんだけど、誰も突っ込んでくれなかった。白銀さん言ってねえだろっていうコメントを待ってたんだけど、うん、ふーん、よかったんだみたいなリアクションだったから、その白銀さんのコメントを待ってたの。本ね、全然読んでなくてダメだなと思ってんだよね。本読むようにしないとと思って、全く読んでない。だから情報のね、ソースになるものをね、昔すげえ本読んだんだよ。漫画すら読まなくなったからダメだなと思って、本読もうと思ってる。おすすめの本あったら教えて。これ2000円だったね、このソファ2000円です、ラバーカップさん。本大体そうだね、1日1冊ぐらい読めるようになりたいなとは思うけど、昔1日2冊ぐらい読んでたね。バカになってるよね、語彙が出てこなくなってるね、言葉が全然出てこなくなってる。東博樹の観光客の哲学、へえ、おすすめ。ああ、東博樹さん確かに読んだことないかもな。言論カフェもね、一回行ってみたいなと思ってんだよね。どんどん情報貧者になって潰れちゃうよ。それはあるよね、うん、情報をどんどん取っていかないとっていう。違法ダウンロードの本なの。へえ。観光客の哲学のおすすめ、うん、まあ、東さんはよく動画で見て、まあ面白いおっさんだなとか思って。ただ東博樹さんめんどくさいよね、なんかね。哲学者ってあんな感じなのかな。東さんなんかめんどくさいんだよね、自分の中でグッと来ないっていうか、うさんくさい学者が好きだから。宮台真司とか、あの小室直樹さんの本全部買い漁って。我？我はどう？我って何？うん、俺はあんまり、東さんは多分あんまり傾倒しない気がする。小室直樹さんの本はすごいと思ったけど、小室さんの本は全部集めたいね。我って何？ラバーカップさん、
宮台の方、え、じゃあうさんくさい人の方が白々しい、何、うん、俺は宮台さんの方がうさんくさい人が好き。そうそうそう、映画もね1週間に1回ぐらい見ていかないとなとか思って、うん、何が白々しいの。うさんくさい学者が好きなんだよ。あ、何？俺が違法ダウンロードの本を読んでるって言いたかったの？いやいや、ないよ。俺違法ダウンロードなんか全然読まないよ。本だけでこんだけあんだよ。まあ、ほぼ漫画だけどこっちの棚。うん。本大好きだもん。向こうにもいっぱい、こっちにも本棚だけど、違法ダウンロードとか全然やらないよ。俺買う派だもん、本は。あ、しらじらしい、そういう意味か。うん、東さん、学歴も知名度も申し訳ない割に、おごり高ぶり、高ぶらない姿勢が好き。あー、まあ確かに学歴自慢とかあんましないよね。うん、なんだろう、東さん、何が言いたいのかよく分かんないっていう感じなんだよね。しょうがないように見えちゃうの、東さんの話って。なんかポジション取りを全然しないっていうか、ポジションがしっかりしてるが、あの人の方が好きなんだよね。俺はこういう人間だっていう、うん、ポジション明確に出してそこで戦ってる人が好きっていう感じかな。トイレ詰まってないですよ。偉そう、偉いんじゃないの。学歴もあるし本も出してるから、少なくともあの俺よりも偉い人だと思うよ。で、俺釈迦がねここにいる理由、のんちゃんが判明してくれたんだけど、俺のそばにいたいかららしいね。なんか俺が裏側に寝てるときこん中入らないんだよね。かわいいよね。ねえさ、お風呂に入りたいんじゃなかったんだね。疲れ溜まってない、お疲れ溜まってないよ、全然元気元気、すごい元気だよ。ミミさん大丈夫。西村賢治読んだ？読んでない。小説は読まない。俺もそう思ってたんだけど、観光客の哲学読んで印象変わった。哲学書であそこまで分かりやすい本はあんまないと思う。へえ、うん、まあね、本から受ける印象と実際の印象って全然近かったりするもんね。ちょっと釈迦またお風呂がうんこまみれだからちょっと洗ってくるわ。釈迦、お風呂水変える。釈迦、釈迦、
はい、ただいま。釈迦のお水変えてきた。ウニ丼さんはどつゆ、ウニ丼さんいらっしゃい、楽しんでて。こと飲んでないの？飲んでないよ。なんか今日2階がどんどんうるせえな。ヘッドホンはね、あのモニターって言って自分の声がリスナーさんにどういう音で届いてるかを確認してる感じかな。だからリスナーさんが聞いてる音とあの自分の音、自分の声っていうのにズレがないか、音量のバランスであったりとか、そういうのを確認するためのやつだね、機材だね。音が割れてるとかさ、音楽のボリュームが小さいとかいろいろわかるでしょ。配信者、うん、まあまあプロですけど、並び直してえな。
鳥がお腹減ってる。嘘。ご飯そろそろ帰るからさ。まだあるけどな。まだあるよ。全然あるよ。餌全然ある。いや、下書き始めてるんじゃなくて、今度挨拶をする、社長さんと編集の人と。で、そっかららしい、あの質問文みたいなのが来るらしいから、でそれを見て、でなんか40個ぐらいの質問に答える感じだってね。歯並び上はそうでもないよね。上はここがくぼんでるだけなんだけど、上はそうでもないの、うん、下がやばい、ガチャガチャ、うん、下がねひどいんだ、うん、やばいでしょ、うん、下がやばい。自分の非を認めて謝ることもできないのか。何自分の非って、自分の非って何のことですか。何のことですか、ルンペンさん。じゃあタツさんいらっしゃい。リアトツの件だから、もう行かなかったんだからしょうがねえじゃん。リアトツはしょうがねえじゃん。しょうがないでしょ。儲かってますよ。今日はやばいっすね。今日今現時点で3時間放送して2300円ですね。ちょっとやばいっすね。ちょっとピンチです。今日はいや、下を直したいんだよね。下の歯を直したい。謝れないのか。いいじゃん、もう。俺に謝らせて何をしたいのよ。自由にやろうよ、自由に。もうギスギスすんのやめようよ。やめよう、そういうの嫌いだから俺。まあ縁がなかったんだよ、縁が。赤ハゲブロックもう見ないの俺の放送。ありがとね今まで、ルンペンさんの。一日最高どれくらいいく？どうなんだろう、わかんないな。10万超える日もあるけど。下の歯、上も直したいね、同時に。そうそう、アイコとのリアドツ。芸能人、歯が命だよね。歯でだいぶ印象変わるもんね。下の歯を見せないように喋る癖がついてるもんね。直したい、歯は。じゃあ3時間経過するんで、もしよかったらアイテムください。音楽流します。アイテムタイムスタート。もしよかったらお気持ちでアイテムください。32歳ですね。ペコポコランドさん、バーガープレゼントありがとう。ペコポコランドさん、ありがとうございます。うんちはプレゼントしなくていいです。うんちは投げないでください。はいほー、は風船7個ありがとう。はいほー、ありがとう。
アイテム切れ了解です。コメントでバックアップしてください。ペコポコランドさん、風船10個ありがとうございます。ミミさん、風船5個ありがとう。ミミさん、バーガープレゼントありがとう。ペコポコランド、風船10個ありがとう。皆さん、ありがとうございます。ご覧の番組は、アイテムをくれたリスナーさんの提供でお送りしております。残り1時間楽しんでいってください。カラ風船ありがとう。ルンペンさんのあんまり俺に簡単に会えると思ってもらいたくない。簡単に俺に会えると思ってもらいたくないっていうのもあるよね。簡単にはやっぱ貴重な存在なんだっていうのを認識してほしい。世界に打って出ないんですか。出ないですね。貴重な存在なんだなっていう。和道と触れ合える時間大切にしてほしい、ね、配信者は社会不適合者のゴミクズばっかですけど、和道さんは違うんですか。どうなんでしょうね。わかりません僕には。舞さん、風船6個プレゼントありがとう。まあ同い年の配信者は関慎吾さんとか柴田とか野田造理とかね、一個上に鮫島さん、香川さんとか結構多いよね、有名配信者は。和道はもうすぐ旅出るから忙しいかな。旅ね。なんかもう慣れちゃった部分あるんだよね、謎の X さん。旅。なんか忙しくてさ、最近。なんかもう、その、ほら、大手になるための旅だったわけじゃん。だから順番が逆になっちゃったんだよね。旅に出る前に大手になっちゃったっていう部分があって。だから辛いよね、その順番が逆転しちゃったっていう。一日でどれくらい、日によって全然違うから平均とかは出せないよ、ミリカさん。全然違う。ゴミばっかりですやんって。毎日この時間にアンチ湧きますね。暇なんじゃない、この時間が一番。
千葉の人花火投げてくれてたやん、見たかったよ。ワード、そうなんだよね、千葉の人に会いに行かないとね。俺らゆとり世代じゃないよ。ゆとりは俺の後から始まった制度だから、俺らはゆとりじゃないよ。ゆとりのギリギリ手前、ゆとりじゃないです僕らは。残念ですが、中学校までゆとり教育なんかなかったもんね。野鳥？おい、ロビさんいらっしゃい。パフェプレゼントありがとう。大事な時期に遊んでた結果、ずーっと遊んでたよ俺は。ハートプレゼントありがとう。ハートありがとう。スーパースターのオーラありますね。あ、ありがとう。うん、よく言われます。ありがとう、ションベン小僧さん。君もカッパほど稼いだらもっともっと。おい、ありがとね、ロビさん、いつも花火ありがとう。おやすみ、いつもありがとう。カッパほど稼いだらもっともっと犯罪に手を染めてる。俺がいくら稼いでるのか知ってんの、ラバーカップさん。花火ありがとう、ゴンタ。エア花火ありがとう。俺がいくら稼いでるのか知ってんの。見えないところで直接振り込みで稼いでるのか。カッパの次はお前がターゲットになるぞ。あんま喋るな。はーい、喋りません。すいません、ごめんなさい。夢と希望を求めて東京に来た田舎者が実際の現実にがっかりした人は多いと思いますか。どうだろう、夢をつかんだ人もいっぱいいると思うよ。一概には言えないと思うけど、そういう人もいるかもね。俺は別に東京に夢なんかねえと思ってるから。地方でも別にやりたいことやってたらね、成功する人いっぱいいるし。みのりさんこんばんは。まあ、なんか場所が変わったら成功するっていう考え方があんま好きじゃないかな。うん、それは現実逃避だよね、どう考えても。やるやつは田舎だろうか、稼ぐ。稼げないやつは稼げない。好きな映画はね、バタフライエフェクトとかトレーニングデイとか好きですね。
まあ現実厳しいっつうかさ、俺別に東京に夢出て上京したわけじゃないから、そういう人の感覚は分かんない。その東京には夢が詰まってるんだみたいな感覚は分からん。東京って別に買い物する場所って感じで、千葉県民からすると遊び場って感じがするから。ショッピングする場所。ナマポは辞めましたよ僕、去年かな辞めたの。だいぶ前だね、数ヶ月経つね。まあ現実は厳しいよな、確かにな。名前も、あ、ありがとう。ラバーカップさん、風船100個ありがとう。いいね、気持ちいいね。まあね、生活保護苦しいもんね、やっぱり。うまいもん食いたいし、稼ぎたいよやっぱり。まあ、病気とかでさ仕方ない人はしょうがないと思ってるけど、まあ、俺も実際精神病だったかもしんないけど、まあ、働けると思ってたから働けて嬉しい。別に生活保護っていう制度が悪いとは思わないけど、あのね、やっぱりせっかく資本主義なんだからね、ガンガン稼ぐ能力ある人はガンガン稼いだ方がいいなとは思うね。もったいないよ、自分に眠ってる可能性をこう使わないのは。みんなでがっつり稼ぎたいね、仲間たち。詐欺が多くなっている現代で全体的に人間関係がより急須になっていきますかね。詐欺ね、んー、どうなんだろう。詐欺とちょっと急須になってるのはあんまり俺の中ではつながんないんだけど、気迫か、急須じゃないか、なんていうのかな、なんかその人間関係がどんどん崩れていってるなぁとは確かに思うから、なんかね、あったかい家族みたいなぞ、昭和のドラマとかだから面白かったよね。一つ屋根の下とか家なき子とかさ、ああいうなんか家族愛みたいなのを模索する映画っていうか、最近そういうのないもんね。精神病は治らない、ただうつは落ち着いてる。この前ちょっと発症したけど、カッパー月100万稼いでふすますら修復しない。ああ、まあまあそれは自由じゃん、いくら稼いでも、いくら稼いで何に使おうかさ、それは人の生き方だからさ。俺は別に襖直そうか直さないが本人の勝手だとは思うけどね、うん。まあでもいいよな、まだ100万達成できてないからね。私も働きながら生活保護もらってる、パートの収入こそ、あ、まあ子供がいると大変だよね、シングルマザーとか特に。あ、でも偉いじゃん、俺そういうの好きだよ、少しでも働いてるとこを見せてって。偉いと思う、頑張って猫屋さん。まあ子供がさ3人とか2人とか、まあ1人でも大変だと思う。もう2000何百万かかるわけじゃん、子供1人育てんのに。それでね、1人でやってくのは大変だよ。そういう場合はしょうがないよね。そう、困ってる人を助ける制度だから、どうしようもない現状に、うん、そういう場合は俺は致し方ないと思ってるよ。ほら、自分の場合はさ、あのまだまだやれるっていう感覚があったから、そこに早く行きたかったっていう話ね。俺はまだできるぞっていう。でも這い上がれるか不安だったけどな。母子手当とかももらえるよ、うん、子供欲しいとは思わない、うん、シングルマザー県住宅に当選で当たれば、ああ、まあね、都営住宅とか市営住宅安いからね、倍率高いんだよね今。
なかなか住めないよね。都営市営は確かに安い。人気50倍とか200倍とかだもん、都内。すごいよ、人気で。うん、まあまあ普通のね、人からするとただ同然の感覚だよね。確かに1万いくらとか2万いくらとか、収入によってあれ変わるんだよ、家賃の金額が。低所得者はすごい安く住めるから、まあね、社会保障はそういうのは全然使っていくのがいいと思うよ。その這い上がるためのさ、セーフティーネットなわけだから。困ってる人は使っていいと思う。ただ能力のある人はどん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 やっぱ能力を行使してね、豊かな生活をするのが才能を持った人の義務だと思ってるから。才能のある人はガンガン稼ぐで、困ってる時は国を頼ってもいいと思う、自殺するぐらいなら。初見さんいらっしゃい、ジョーズさんかな。うん、あ、ごめんなさい。彼女のことに関してはあんまりプライベートなことは言いたくないっていう感じです、結婚願望に関しては言えます。全くありません。でも犯罪、そうだね、犯罪は絶対ダメだね、法治国家だし。でも傷つく人がいるからね、犯罪はダメだよ。俺もそう思う。俺も若い頃何回も失敗したし、もうやだね、牢屋の中入りたくない。ああ、全然全然、いや気にしないで、あの言いたくないことは言いたくないよって言うから、うん、大丈夫だよ、謝らないで、うん、年収が4000万超えると税、所得税が 45% かかるそうです。税金は高いですね。まあだから会社法人登記したりとかさ、あのなんか他のことにお金を使うわけだ。あの事業とかお店とか出したり、だからお金を稼ぐ能力のある人っていうのは次のチャンス次のチャンスって社会を回すようにできてるんだよ。で、不思議なことにまた儲かっちゃって大変になっていくと。だ、会社にして従業員雇ってうまく回していきましょうねっていう仕組みなわけだ。そう、だから雇用をすることって俺大事なことだと思うよ。なんかこう稼ぐ能力を持ってる人っていうのは選ばれた人だから、で誰かを幸せにできるんだよ。従業員雇って家族をね、その家族を面倒見て、能力のある人はどんどん事業をでかくしていくと。まあね、昔だったらさ、身分階級制度がそんなことできなかったわけだから、いい時代だと思うよ、能力のある人にとっては。YouTube やってるよ。もしよかったらチャンネル登録して。てか俺、日本で初めての YouTuber 俺だと思ってるから。すごい、あの、広告料取れない頃からやってたから。ビデオ投稿系男子って呼ばれてた頃ね。YouTuber じゃなくて、ビデオ投稿系男子。懐かしいよ。責任もあるよね、そりゃ。そうだな。でもまあその責任っていうか、俺は才能を持って生まれた人には責任があると思ってるから、もともと。だからそれはもうしょうがないよ。それよりも人よりもうまい飯とかさ、人に慕われたりとかさ、人よりもいい生活ができるわけさ。才能を使わない方がもったいないよ。せっかく才能を持って生まれたんだから、ガンガン使ってさ、みんなよりもいい生活するべきだよ。うん、ありがとうね、いつもペコポコランド、ありがとう。おやすみ、また明日。
いつから YouTube やってんの？ね、最近はね、YouTuber 的なことはやってないんだけど、2000何年だっけな。俺が始めてたのは、ちょっと待って。いつぐらいだったかな。ちょっと待って。広告とか設定できなかったよ。アドセンスと登録できなかったもん。今検索するよ。少なくとも7年ぐらい前かな。少なく見積もっても7年ぐらい前。7年前。うん。ポンちゃんいるよ、今日。いるいる。カッパの身内？生活保護から収入分を差し引いてもらってます。でも働いてると必要経費控除されるので、ただ保護費をもらえる。ああ、そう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 、ちょっと多くもらえるね。俺も生活保護受けながら働いてたからわかるよ。2、3万多くもらえる。最高3万ぐらい多くもらえるよね。俺も A 型作業所で働きながら生活保護もらって返還してたからわかるよ。ないからね、母子手当っていうのはいくらもらえるかわかんないから、あんまり詳しくない。その辺は母子手当っていくらぐらいもらえるの？家なき子全部見たけどあんまり記憶ないかな。なんか先生が手を自分で手術するシーンとか覚えてるのと、あとエリカが例えてあげるってやつ覚えてるかな。内職っていうかね、ステッカーを販売するしてるんですよ、郵送で。これがそのステッカーなんだけど、郵便物で送るときにリスナーさんの元に手元に届くときにくしゃくしゃになったら嫌だなと思って、今クリアファイルに入れ直してるから、まあ、内職っちゃ内職ですね。こうやってクリアファイルに入れたらこれ綺麗じゃん、梱包されてると。今そのステッカーのシールの端の部分を切ってこうやってクリアファイルに入れてますね。そしたらほら、綺麗な状態のステッカーでリスナーさんに届くからさ。夜ご飯っていうか朝ご飯だね。起きたから何も食べてない、まだ。あ、シュークリームとレッドブル飲んだかな。リスナーさんに少しでも喜んでもらいたいじゃん。アワドのステッカークオリティ高いって言われるのよ、結構。誰がデザインしたのとか。結構嬉しいんだよね、自分でやってるから。俺はね、マジック・ザ・ギャザリングと、あとドラゴンボールの、あれが好きだったね。ドラゴンボールの、カード出すが好きだった。あとギャザリングは絵が好きだったね。デザインして業者に頼んでるよ。うん。デザインして業者さんに印刷してもらってるよ。これ布製なんだよ、ワッペンステッカーの。
くい。モイソさんバーガーありがとう。リスナーさんはどこにステッカー貼るんですかね。トランクケースとか冷蔵庫とかなんか見えるところに貼ってくれてる人が多いかな、うん、どんだけ暇なんだよ。まあまあそう言わないでよ、うん、地域的に違うけど子供2人養育してたら結構長く。へえ。まあ子供を育てるって大変なことだからね。キャリーバッグとか手帳に貼ってくれてるよね。サラリーマンはね2回正社員やったことあるんだけど合わなかったな。あとアルバイトも60個ぐらい変わっちゃってて、そのなんだろう、自分はさなんか約束の時間に起きれないし約束は守れないし、なんか上司からなんか言われるとイラッとしちゃうし、なんか才能がサラリーマン向いてなかったね。頑張ってやり直そうと思って何度かトライしたんだけど、ですごい苦しかったの。なんかこう生きてる、なんかそれこそ鬱にどんどんなってくし、なんか俺生きてる価値あるのかなとか思うようになっちゃって、である日腹をくくったかな。もうこれなんだろう、会社にとっても良くないし、自分がこういう状態なのが、で頑張ってる人にも申し訳ないし、自分はサラリーマン向いてないってもう腹をくくった。もうできないことはやめようと。でそれだったら人様に喜んでもらえることっていうのがさあるわけな、うん、自分の才能を使って社会が、ま、ねいい風になればいいだけの話だから、うん、だから会社の社長をやろうと思って、そっから個人事業主とかやり始めて、うん、で食えない時はバイトやったりとか、そういう感じかな。それは人になんかこう使われるのとか協調性もないしね、あんまり向いてないと思ったな。ダメだわと思って。血液型は B ですね、うん、血液型は B 型です。安倍さんに感謝。安倍さんはまあここ最近にしては一番いい総理大臣だと俺は思ってるけど、安倍さんは長期政権になるなって予感はしてた。やっぱりなんだかんだ自民党なんだよな。アルバイト60個変わってもうポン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 変わって、サラリーマンは、いやでもサラリーマンで働いてる人はすごい人だなと思うよ、うん、ちゃんとそれで家族を守ってるわけだから本当に尊敬してるかな。でも俺にはできなかった。俺もやっぱりさボーナスとかもらいたかったし、なんかねやっぱり安定した収入って正直羨ましいよ。ちゃんと通ってさ毎日、それがやっぱ肩着ってことじゃん。決められた収入の中でやりくりする。俺なんかさ明日いついなくなるかどうか分かんないような綱渡りの生活なわけよ。だからね、干されたら終わりっていう恐怖と毎日戦ってるわけじゃん。辛いぜ。まあでもそれは自分で選んだことだから納得はできてるけどさ。まあそうだよね、景気悪くなったらアウトだよね。
なるほど、景気が良くなった安倍さんに感謝ってことか。そういうことか。安倍嫌い？いや別にそんな惚れ込んでるってわけじゃないよ。今までの中で、今までのその政権の中で、まあその総理大臣がコロコロ変わるっていうのが俺はあれだったから、続けるだけでもすごいっていう。これは別に安倍さんで文句ないかな。好きっていうか文句ないって感じか。いいんじゃんみたいな。安倍さんいいんじゃんみたいな。配信業プレッシャーはやばいね、ちょっとね、やっぱり。ああそうなんだ、アベノミクス乗っかれたんだ、よかったね。ションベン小僧さん羨ましいよ。セフィーワード2、安倍さん嫌いな人、まあ好き嫌いはあるからね。この枠落ち着くな、ありがとう、楽しんでて。俺も自分の枠好きだよ。安倍になってから、あ、まあ確かにそうだね、安倍政権になってからっていうのはあるね、タイミング的に。確かに言われてみた。そうそう、人気商売だから、あのいつ干されるか分かんない世界だっていうのを多分みんなよりも俺の方が一番実感してると思うよ。怖いよ。だからまあ青天井なのはいいことだけどね、稼いだら稼いだ分だけっつうかさ、短い期間で一生分稼ぐことも可能なわけじゃん、稼ごうと思ったら。そういう夢のある世界だとは俺思ってるけどね。そこには魅力を感じるかな。だからパーッと稼いで、パーッとね、次のことって、次次次って。でも俺は配信者選んでよかったけどね、自分で。干されるってか自滅、自滅はね意外とないんだよね。うん、意外とないの。あの結局ね、有名度が勝っちゃう世界だから、間違ったことやろうが何しようが、結局ね、なんつうんだろうな、生き残ったら勝ちなんだよねこの世界。だからアンチ化してもね、ぶっちゃけた話ね、そう、人の怒りってそんな持たなくて、なんか2ヶ月間ぐらいするとやっぱ好きだわってなるのよ。本当に本当に人として間違えなければね。ごたごたでさ、やっぱどっち側につくとかリスナーさんがなる時もあるんだけど、長い目で見たら2年3年経ったらやっぱワード落ち着くわっつって、見に来るわって言ってくれる。これはね、ステッカーを梱包してて、今までこれで渡してたんだけど、この真っさらな状態、ステッカーシールと台紙、これだけだと良くないなと思って、郵送する時ぐちゃぐちゃになったら嫌じゃん。だからクリアファイルに入れてる。今このクリアファイル買ってきて、こうしたらさ、あの綺麗な状態に届けることができるし、見た目もいいでしょ、これでステッカーですって渡された方が。やっぱ高いから俺の商品1枚1000円だから、こういうところはしっかりしないとなと思って。なんかみすぼらしくね、あ、きったねステッカーだなと思ったら二度と買ってくれないし、やっぱクレームになるっていうの分かってるから。うん、そうそうそう、少しでもなんか、あ、いいの買ったなっていうかさ、お客さんに、うん、あ、綺麗だなっていう風に思ってもらいたいから、自分のね商品は自分で守らないと。あとね、このケースに入れることによってシールって歪んでくんだよ、長時間保存していくと。こういう風にこうくたって曲がっていっちゃうの。これを抑えることができる。独立コースね、うん、どうだろうね。あんまりでも今配信に集中しようとは思ってるけど、まあパートの仕事だけどね、うん、でもまあ全部自分でやんないと。最初は自分でやると。
どっかに所属はしてないよ、フリーランスだよ。あれじゃん、会社作るとかそういう意味合いなんじゃない、配信ストレス溜まる。でもそれを俺が言ったら負けだと思ってる。自分で選んだことだから。ストレス溜まったとしてもリスナーさんにそれを伝えるべきではないよね。まあでもまあまあ大変なこともあるよ、もちろん。もちろんそのなんつうんだろう、ボロい商売だなんて思ったこと一回もなくて、むしろやればやるほど奥が深いっていうか、本当に奥が深いよ。ステッカー何枚？1枚1000円、郵送販売です。2種類あります。 LINE に連絡ください。 LINE はふわっちのプロフィールページに URL が書いてあるので、LINE で連絡ください。あ、まあね、時間効率的に考えたらそれもありだね。パートにやらせるっていう。性格変わったかな。そう、丸くなったとは最近よく言われるけど、あんまり自分では分かんないかな。丸くなったかもね。30超えるっていうことはそういうことなのかもね。みんな変わるもんだよ。そうだね、焦ってたね。そりゃそうだよ、3年間も放送やってて飯食えてなかったら焦るよ。今確かに焦りはない。うん、あの、俺は俺、人は人って割り切ってるね。確かにそれはある。いい分析だね。もう一種類のステッカーはこれです。これです。この2色あり。今のところこんな感じですね。考え方は変わった。いや、経験じゃない？考え方変えよう変えようと思って変わるもんじゃないから、やっぱり磨かれて叩かれて研磨されて丸くなってくんだよ。人間角があるもんだと思うよ。だけどそれじゃ通用しないんだよ。叩かれて叩かれて揉まれて強くなるんだ。脱税の結果、まあ俺税金払ってるからな。払ってるつうか申告してるから、ちゃんと。切ると小指立ってた。うん、だってさ、みんなさ、想像してよ。今でこそさ、配信業だとかネットタレントだっつって、あ、まあ、ワド有名だしなって思ってもらえるよ。だけどさ、みんなと同じなんだって。自分のステッカー売れると思う、1000円で。そういう恐怖なんだよ。自分の顔写真とか自分の名前のステッカー、セフィーっていう顔写真とステッカーでデザイン自分で作って企画も全部やって売る自信あるって話だ。怖いでしょ。在庫抱えるのも、ステッカーも、あのロット数結構数万円単位でかかんのよ。みんなが思ってるより多くて5万ぐらいかかんの、一回作るのに。怖くない？めっちゃ怖かったよ、これさばけんのかなって。で2種類作ったら10万だかんね。それをそのどうやってさばいていこうみたいな。怖くない？みんな。俺怖いぜ、正直。やっと黒字化してるけど、ようやくこの数ヶ月で。儲けなんかほとんどないよ、グッズに関しては。怖いよね。まあまあね、まあ自分で選んだことだから。
発射機材いいんだよカッターナイフで。あー決まった生活、まあね、俺は起きたい時に起きてやりたい時に喋ってるって感じだもんな。それは羨ましく見えるよな、うん、確かに普通の人からするといいなと思うよね。わかるよ。別のプレッシャー、別のニコ中だね。アルコールは全然飲まないっすね、僕は。ラバーさん。アルコールは飲まないけど、タバコはもう絶対やめないだろうね。ないか。俺だんでも放送だけで10時間ぐらい喋ってるよ。平均10時間9時間とかやってるよ。で300、みんな違って土日休みないよまあこれが労働なのかって考えたらね、うん、結構働いてるぜ。ありがとう。労働時間で言うと長いよ俺は。いや、サラリーマン敵に回すつもりないよ、俺は。電子タバコ反対派なんですよ。なんか体に悪いもん吸いたいっていう。毒を吸ってるっていう。結構しんどいよね。やってみるとわかるよね。でほら大変なんだよ。いろんな人が来るから、ね、自分のこと好きな人だけだったらいいけど、そうじゃないパターンもあるからさ、やっぱ向き合わないといけないわけよ。でやっぱ寝れない日とかもあるのよ。なんでこんなこと言われなきゃいけないんだろうとかさ、悲しくなって寝れなかったりとか、悔しかったりとか。まあ、でもね、全部自分で蒔いた種だからしょうがないんだけど、なかなか人様にね理解していただくってことは難しいよ。でもそんな中でさ、応援してくれてる人は必ずいるから、その人たちは裏切りたくないんだよね。キャスバーズ酒飲んでなかった？飲んでますよ。キャスバーよく行ってましたよ。最近行ってないけど、うん、ありがとう、すげえ嬉しいわ。セフィありがとう。人間臭いか。嬉しいです。褒め言葉なのかどうなのか分かんないけど、俺は今嬉しかったな。我慢してやめた常人に、恨まれるかな。でそれでも俺には向いてなかったんだよな、サラリーマンが。向いてないことをやるぐらいだったら、向いてることをやった方がいいと思って頑張ってきたんだけど、まあそれでも恨まれちゃうか。なるほど。これステッカーをねバージョンアップさせてて、今までね白い台紙とステッカーだけでこのペラの状態で配ってたんだけど、クリアファイルを買ってきて、でこの中に入れることによって、まあ見た目が綺麗になるのと、ステッカーがこう保護されるからぐちゃぐちゃにならないと、でぴったり綺麗にまっすぐになるとっていうのをやろうと、うん、作業丁寧。手先は昔から器用って言われてたかな。
あとまあその一枚一枚ねゴミがついてないかとか欠損がないかとかも手作業で大変だけどチェックができるからまあクレームがないようにね。何吸ってるの？アメリカンスピリットっていうオーガニックのタバコだね。あ、まあね、YouTuber とか配信者っていうのはまあずっと小好きって言われるだろうね。だってさ、今じゃ考えられないけど、昔芸能界のさ、芸人さんってさ、あの人間の終わりがやる職業って今で言うさ、生主みたいな言われ方してた時代があったらしいよ。芸人なんかって言われて。今じゃねえ、芸人なんか人気商売だもんね。なりたくてもなれないもんね。学校ができるぐらいだからね。もしできるんじゃないの？10年後、20年後、配信者の学校みたいな。もう中国はあるみたいよ。うん、あ、パウチング？中途半端なラミネートは意味がない。うん。何でもやってみて考えるさ。あ、セフィは何？自営業の？まあ人様と違うことやるっていうのは批判を恐れたらダメだよね。人と違うことやってんだから、それはね、理解されねえわな。サラリーマンだ。ボーナスっていうのは羨ましいけどね。ボーナスないかんね、俺ら。ボーナスはないけどバブルがあるからね、俺ら。うまくハマるとなんか急に収入増えたりするから。ラッキーパンチが当たる時がある。いや、企業以上の対応なんて思ってないよ俺。あくまでさ、個人でやってることだから。まあね、ちゃんとした会社みたいな対応はできないけど、せめてでもできることはね、工夫してやっていきたいなって思ってんの。まあパートの仕事だわな。パト2が機械の仕事だよな、本来は。まあ自動化でやるんだよな。でもそれだけ愛情込めて作った商品だから。歌声だけは許せない、すいません、はい、どうもすいません。外注した方が安い、うん、確かに。コンドーム事件。自分の無能さを悟れ、うん、俺は無能だよ。無能だから、才能がないからこんなことやってんだもん。才能があったら配信者なんかやってないよ。初めての中すいません、はい。
詐欺の才能100あるないよ。人を騙すのが上手い人は騙されてる人が騙されたっていう自覚がないはずだから。他の配信者をはめる。脱税。何、慎吾さん脱税してんの？吉江さんがいるから脱税してないんじゃないの。なんか吉江さん金持ってるから税理士とかつけてそうだけど、どうなんだろう。1000万脱税すげえな。なかなかな犯罪者な。1000万やば。やば、逮捕されたのかな。弁護士つけるタイミングが4発とかじゃないの。20日交流は食らうだろうな。まあでもあれでしょ、不起訴でしょ、不起訴。どうなんだろう、裁判やんのかな。罰金刑ぐらいじゃないの。いきなり懲役つくっていうのは想像ができないけどな。4発過ぎ追加突入中。あー、起訴する気満々か。まあね、ちょっと何回もだかんな。もうストーカー規制法でもやられんじゃないの、追起訴で。まあ、被害届、その村田って人がどう出すかだけど、ストーカー規制法でもいけるだろうね。見せしめ逮捕もありえるよ。執行猶予有罪。ああ、まあそうだろうね。弁当はつくだろうね、絶対。強盗なんだ。結構重いかね。面会行ってくるよ俺。捕まったのは強盗か。月曜日から面会、うん、月曜日に行こうと思ってる。ただ面会できる人数って一人だけじゃなかったっけ。確か面会できるの一人だけだよね。だから吉江さんが来ちゃったらアウトなんだよね。
多分吉江さんが行くと思うんだけど。あ、ももさんありがとう。かわいい。許可下りない。石鹸禁止はつかないと思うよ。パン粉と争え。強盗で弁当出てる。初犯でしょ。だって俺詐欺で弁当ついたんだよ、初犯で。それ考えると全然あると思うんだけど、まあ、強盗っていう響きがあれだけど、内容的にはさ、誰かぶん殴ったわけじゃないんでしょ。余罪が多すぎる。一人、あ、面会一人で締め切りか。だから月曜日は多分吉江さんが行っちゃうから、絶対と言っていいほど手紙書くのがいいかなと思うけどね、うん、多分弁当つくと思うよ。あの、突っ張らなければね、裁判とかで開き直らなければ。突っ張ったらもうさよならだよ。じゃあ残り時間なんで、最後のアイテムタイムやろうと思います。もしよかったらアイテムください。次枠いきます。4時間お疲れ様です。皆さん5個ありがとう。あやいたんだ。あや、ハート5個ありがとう。はい、アイネコユーナさん風船50個ありがとう。モイストさんバーガープレゼントありがとう。ありがとうございます。まあまあまあ。やっくん、ハート5個ありがとう。ありがとうございます。モンタエアコメントありがとう。マイちゃん風船10個ありがとう。ご覧の番組は、リスナーを、アイテムをいただいて、アイテムをくれているリスナーさんの提供でお送りしております。Facebook、YouTube、Twitter、LINE など各種 SNS やっておりますので、皆さんフォローよろしくお願いします。Facebook と LINE は、友達申請5000人が限定となってますので、LINE の方は残り4500人限定で、僕とつながることができます。Facebook の方は残り4500人ぐらいです。特に YouTube に力を入れてますので、 YouTube のチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。それでは皆さんお疲れ様でした。次枠いきます。ありがとう。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえで、お前バッドボタン押してんだよもう。